この行動入力するウェントゴスね。あ、変えますよ。え、日本語もいけるようになったんだ。ね。名前これ日本語名にしようかな。うんと、あれなんか名前をしたらピポピポピポって言われる。かわいそう。ここあれどこだ、どこ隠せばいいんだこれ。あれなんでこ変えた。真ん中下じゃなかったでしたっけ。真ん中下のプライベートってどこですね。入れたわ。あれ？別の名前で始めることなのこれ。あれこれ。配信開始しちゃって大丈夫なんですか。大丈夫です。もしてます。すいません。僕もしてます。あ、僕もしてます。え、これどこで？じゃあ一応みんなが始まったら一人一人自己紹介していきますか。はい、了解です。はい、これどこで変えるんですか、名前。名前どうやって変えるのこれ。名前どうやって変えるの。名前は部屋入るオンラインとか押した後に一番上に空欄があると思うんでそこに名前がある。押しても何もできない。じゃあこれ一回押しても何もなんないですけど。あれ？同じく。スチーム版から変えたら俺ソラルになってたよ、もともと。メニューの左上にあるアカウントってところですわ、確か今。はいはいはい、はい、そこからですわ、そういえば。え、ログイン、え、アカウントを作成する、あ、作んなきゃダメだ。しなくて大丈夫ですよ、それそのままそこで作れるんで。あ、勝手に、ちょっと閉じちゃった。え、作れますよこれ、これでいい。あ、なんか作れました作れました。あ、マジですか。あ、本当だ本当だ本当だ。あ、ほんまや、いけるかも。あ、これでいけるのか、名前を変更。あ、なるほどね。間違った。この黄色の人はどうなったでしょう、これは知らない人。お、誰これ。いや、ちょっと僕がちょっと隠せてなかったんで、もしかしたら。ああ、なるほど。じゃあ、沼しかないです。まだ入ってない。退治素早すぎでしょ、その人。本当にすいません。おい、やべ。退治だって、もうこう先生2人いるの、これ。なんか先生は入ってんの。入ってて、あの水色のやつ、多分なんか変なやつやわ。あ、水色にしてます。水色にしてますか。え、俺も、え、これ入れないっすね。あ、お前か、あ、それは、え、入れないっすか。探してるゲームが見つかりませんって出ちゃうな。ってやつ。あ、これも絶対、あ、これ僕です。めっちゃ入ってるじゃないか。コード、みんな見えてる。漏れてるコードめっちゃ見えてるこれ。全部見えてる。怖い見えてる。魔導に始まる予感はしないんですけど、作り直す。とりあえず立て直すか。部屋ちょっともう一回立て直しますか。部屋お願いします。一回抜けます。あ、オッケーです。これがこのゲームあるよ。あ、これ蹴れないんだっけ。何が。いや、蹴れる、一応蹴れる。サーバーどこだ。サーバーアジア。蹴れる、蹴れる。あ、アジア。すいません、本当に、うん、ちょっと僕のせいで。いやいや、全然。あ、大丈夫です、大丈夫です。これ、ややこしい。すみません、うちの体重が。迷惑かけんなよ、リスナー。リスナー。なるほどね、アジアじゃないか。じゃあ次、これで。はい、いい。あ、ちょっと、間違えた、これじゃねえわ。これじゃない。高校の、高校の、こうだ。はい。あ、ありがとう。できましたー。はーい。で、リターンと、ワイプの位置変えなきゃ。結構ちっちゃい。繁盛青ちょうだい。繁盛青ちょうだい。あ、いいよ。俺何色でもいいわ。余ったやつでいいや。公開ルーム。黄色誰か使えるか。何でもいいや。これ映ってないから。大丈夫かな。これでいいか。お、晴れた。なんか、服装増えたわ。このゲーム。なんかいろいろある。日本語にしたから逆にわかんなくなった。設定これでいいかな。まあ、とりあえずこれでやるか。了解。これとりあえず一番最初なんで、説明するんで、クルービジョンだけなんかこれ、本当は 0.5 なんですけど、これ視界ちょっと逃げる側が広いっす。ほうほうほう。でも狭い説明の時だけ。説明するのちょっとめんどくさいんで。OK です。了解です。はい、了解です。え、初心者って、吉生だけっすか。俺、一回もやったことないっす。俺も、あ、マジか。俺も一回ぐらいっすね。おお。俺も一回ぐらいっすね。おお、いいっすね。僕二回です。そんな、俺はそこそこやったかな。そんな初心者いるんすか、今日。いや、やばいっすよ。俺も全然。ちょうどいいっすね、でも。ちょうどいいっすね。逆に、うん。あと、一人は、ちょっと待ってよ。俺。オッケー、早速さん入れますか。そう、今。そう、今ね、何やってるか。ワイプの位置がちょっと。これ入って、もう打速と最悪動かなくてもいいから、入ってこれさっさと終わらしちゃいますか、説明だけ。やっちゃいます。あ、ちょっと待って。先に。あ、そう。
なんか時間の進み方が違うわ。遅くねえなんて。遅くねえなんか。あ、そうそうそう。まあまあまあ、またさらすぞ、また。やってきた。ワード、このパスワード出すぞ、また。別にワイドマスでも。パスワード出すぞ。さあ、じゃあルールお願いします。確認。お願いします。よっしゃ。あります。はい。はい。はい、お願いします。お願いします。でも視聴者の、待って、自己紹介しなくていい？これ。あ、そうだ。あ、そっか。紹介、自己紹介しといた方がいいんじゃない？じゃあ今名前だけ、まあでも、うん。そうですね。まあじゃあこれ、じゃあ、青空です。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。時計回りに、時計回りに行きましょうか。時計回り、時計回り。動いてるからね。オレンジ、タイジです。よろしくお願いします。はい、お願いします。黄緑、繁盛です。お願いします。お願いします。緑、スタイリッシュのです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ピンク色、モコです。よろしくお願いします。なんで はい、赤マスキですよ、ね。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、黄色ボドカです。よろしくお願いします。てかボドカ芝生とか。あ、そうですそうです。なんか偽物。偽物だと思った。茶色打足です。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、ピンクモコです。お願いします。2回目。はい、2回目。水色リモネ先生です。よろしくお願いします。はい、お願いします。いい声だな。いい声。よろしくお願いします。あれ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 なんかこの人対抗してきた。なんだちょっといい声出してるな。しますかじゃあ、ちょっと。はい、お願いします。はい、お願いします。お願いします。じゃあ、繁盛さんについていいですか、これ。あ、OK です。じゃあ、いいね。いいとこお願いします。はい。じゃあ、まず、画面の右上に、はい。設定、歯車の下のボタンを押してもらうと、マップが開けるんですよ。はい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 。これが、このマップの全体図なんですけど。これか。おお、はい、でこれ製造者側ビックリマークがあるんですよね、黄色い。はい、これはタスクって言って、これをまあこなしていくって感じなんですけど、はい、終わらしていくって感じなんですけど、これが全部終わったらクルー側の勝ちです。製造者側、おなるほど、はい、鬼はその前に、まあ、簡単に言うと鬼はその前にまあ全員殺せば勝ちみたいな、はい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 、そういうゲームなんですけど、これは場所によって全部違うんですよね、タスクが。なんで全然ついてこないじゃん、これ。ついてこいって。オーダーしないから、オーダーし悪いよ。じゃピザ引っ張んないと、引っ張んないと。ピザの使用を押せば、これタスクができるんで。使用。ビックリマークのところ行ってくれればタスクができるんで、それを終わらしていくって感じです。なるほどなるほど。結構初心者の人が鬼になってるパターンある、もしや。あ、僕鬼です。俺とボドカさんですね。おお。なったら逆にじゃあ、そっちはそっち教えた方がいいのか。鬼視点俺わかんない。今見えてないんで。ああ、なるほどなるほど。鬼はでもバレないように殺していけばいい。そう、バレないように。うんうんうん。うん。あと妨害、はい、ちょっとなんで、誰、ちょっと、これ誰だ、ボドカさん、なんで俺できるんですよね。あ、なるほどなるほど。ここでやってないと言えばいいんですね。ここでいい、そうですそうです。あ、そうですね。これ以外は VC は全部ミュートにしとく感じで、はいはい、あー、なるほどなるほど。誰かが通報したら VC オンにして、あ、そうです、来る感じですね。はい、そうだ、って感じで、死んでる人は、死んでる人はずっとミュートのままです。はい。あ、なるほど。これ投票できるんで、その人は。はいはいはい。投票して、みたいな。怪しいと、自分が思った人は。怪しいと思った人は。はいはいはい。投票していただいてって感じで。で、基本的に、最初の殺した時って、大体革新的なのがないんで、はいはいはい。大体ね、このスキップっていうのがあるんですけど、スキップを押せば誰にも投票しないで、
いけるんで、大体スキップが大多数だった場合、そこでは誰も釣られないっていう。うん、あふざけんなお前ら。あれ？そこ息合うの面白すぎでしょ。なんで俺も。なんで俺が釣られそうだったよ。あと鬼側は妨害ができるっていう。固まったの？あれ？なんか動けない。あれ動けない。動けない。え？これ俺が押すと何？え？マジで動け。あ動け。歯車を押したら動ける。ええ。動け。バグじゃん。あそんなバグ。あほんまや。あ本当だ。変なこれ。待っていうかね。鬼側の妨害をやっとく？そうだね。鬼側の妨害も全然。あでもボドカさんそうですね。あなんか動画見たことあるんですよね。あじゃあもう全然。あ、なるほど、なるほど。吉田まで説明するわ、初心者だから。あ、頼むわ。これ、鬼しか入れないんだよ。オーケー、オーケー、オーケー。この穴。だから、入ってたらそいつ鬼。なるほどね。うん。入ってってる。入ってってる、入ってってる。で、例えばそういうの見たとするじゃん。うん。そう、革新的なこと。うん。そういう場合は、この真ん中に緊急ボタンっていうのがあるんだけど。うん。そうそう。はいはいはい。一番最初に戻されるところ、議論終わったら。うん。これ、使用をして、ボタンを押すと会議が始まる。わあ本当だ。でこれは1ゲーム中1回しか1人使えなくて鬼も使える。1人1回だよねこれ。鬼も使えんだ。あなるほど。鬼も使えるから鬼がなんか押してなんかいい人ぶったりするけど。そう見られたと思った鬼が自ら使って見られたやつをあいつ噛んでたよっていうこととかもできる。はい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 。なるほどなるほど。これ結構奥は深い。でキルクールタイムっていうのがあるんだけど鬼って連続で殺しき切りまくれないんだよ。うん、はいはいはい。倒したら30秒ぐらい倒せないんだよね。今回30秒？うん30秒。で、うん、そういう時って議論終わった時も30秒切るクールタイムがあるから、30秒ぐらい経ってなんか誰も殺してないなって思ったら押してこの真ん中のボタンを押してわざと30秒鬼のキルクールタイムを稼ぐみたいなそういう怖さがあるんですね。はいはいはい。それからまあそれもまあでもそんなんも覚えなくていいからそんな上手い人のやつ。一戦目じゃ多分無理だから。そうだね。盗んでいくって感じで。うん、あともう本当に簡単、もうタスク終わらして殺されないように動くだけ。オッケーオッケー。で、このマップ、オッケーな。このマップはやれることがある、生存したタスク以外に。うん、はい。それが2つあるんで、またあれだ。2つぐらいでね。このアドミンってのはあるんだけど。なんか見れないんですけど。あ、見れました。死んでても見れるんだね。この管理っていうのがあるんだけど。うん。これはこれ今9に映ってんじゃん。映ってる映ってる。これは通路は見れないんだけど、この通路あるじゃん。カフェテリアからおかんこに対して通路。通路？通路は人がカウントされないんだけど、部屋にいる人がカウントされる。うんうん。はいはいはい。だからこの黄緑の部分だけの人数がわかる。知らなかった。黄緑の部分、ああなるほどなるほど。色ちょっと違くない？通路側とさ。部屋の色違くない？あ、違う違う違う。まあ濃くなってる部分がに入ってる人が見れるってことだよね。なんでここの人数はわかんないけど、例えばここで10人映りました。じゃあ殺人起きてないって考えたとしたら、真ん中ボタン押すもあり。序盤だったらでも死体も一応これ映るんだよ。うん。だから例えば一人アドミンずっといるとするじゃん、吉山が。うん。管理見ます。ずっとなんかこの原子炉で一番左の原子炉で。誰もずっと動いてないとするじゃん、一人だけ。うん。それ死体の可能性高いね。ああ、なるほど、なるほど。これ死体は表示されるのか。そう、部屋で死んでたら死体出んのか。なるほどね。これ例えばなんだけど、後で鬼にやってもらうんだけど、これ酸素ルームあるじゃん。はいはい。ここでなんか、緊急タスクっていうのが鬼が出せるのがあるんだけど、やり方で。これは右側に人を集める方法があるんで、鬼で。アップのね、うん、でもそれを押した時って大体左側に死んでたりするから、うん、ああ左側そういうテクニックあるんだ。人がいたらもしかしたら死んでるかもしれないから上手い人はなんか左側に行ったりする。右側で助けやんなきゃいけないけど左側一人だけ行くみたいな。なるほどなるほど。いるんでまあそういうなんか俺がこれなんで上級者のこと言ってるかって言ったらなんかその人が疑われたらかわいそうだからっていう、ただそれだけだね。そうそうそういう理由で。オッケーオッケー。はい、そうです。ぐらい。でも、あと、死んだ人もタスクやんないと終わんないから、死んだ人もタスクを完遂させる。ああ、そうそう、それ大事だ。幽霊になってる状態で。それ大事だ。そう。大事ですね。はいはい。あとは、死んだ後もタスクできるんですね。できるできる。びっくりマーク出てるから。死んだ後進めてあげないと、
そう、勝ちにならないんですよね。じゃあこのセキュリティールーム、吉田わかる？セキュリティールーム、一番左のさ、一番左。左の方の部屋、あー、オッケーオッケー。ここ来てもらえれば。これ結構むずいんだけど、俺あとあれするわ。何じゃ、お前説明うまいな。マジ？俺でも説明役しかやってないから、ヤモンガスもないんだけど。すげえ。説明役だって分かってんだよ。あと、その、もし鬼になった人も、タスクをやってるふりとかをしないと、あいつずっとタスクやってない。そうだね。あるねんな、そういうの。ディスコードのチャット欄にこの画像を表示したんですけど、この画像をダウンロードしていいですか？有能じゃん、繁盛。マジじゃん、すげえ。めちゃくちゃ分かりやすくて。僕ってとこにも。ゲームマジで。はい。支配してる。これ多分あの放送で例えば議論の時とかにあの視聴者のみんながマップわかんないと思うから、あれと多分これ背景とかできてるのか、背景とかできてるかもしれないから、天才じゃん、有能っすね、ガチ有能、すごいな。これでプロマップのいいところはあの鬼しか入れないあの穴あったじゃん、はいはいはい、ここがどこに繋がってるかがわかる、この赤い線見ればわかる。おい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 。確かに。例えばセキュリティのにも穴があるんだよ、後ろはこれ下に。セキュリティ、ああ、はいはいはい、こっち見ればわかるけど。これはネットベイっていう部屋とエレクトリカルっていう、この2つしか行けないんだよね。うん。だからそういうので結構推移とかもできるって感じ。なるほど。このマップのいいところはそれだけ。で、これは監視カメラだね。これラスト、多分説明も、あとお兄やってもらうから、これはあと監視カメラ見て。監視カメラ見て、これ監視カメラがあるんだよ、ここに。何じゃ俺移動してくるよ。あ、死んでるから、それがさ俺映んないか。あ、そらさん、そら死んでるの誰か、誰か移動してみて、その。あ、タイジさんが。映ってる、映ってる。あ、ほんまや。ここで殺害とか起きたら、もう見れますね、完全に。死ねる。そういうことか。これは、ちょっと説明むずいけど、これどっか、右上だけちょっと探せないけど、マップのどっかにあるんだよ。この通路の場所は。ね。右下だったリアクターって書いてない？ここセキュリティとクリエイターエンジンって書いてあるよ。あ、それは左下だね。左下のこれは普通か。あ、これ左下かこれ。左下クリエイターエンジンって書いてあるじゃん。うん。あ、これがこれ違うのか呼び名が。そう、あのちょっとねこれ日本語になってないからあれなんだけど、これ上側だね。ほいほいほい。クリエイターってかカメテリアって書いてあるじゃん。これカメテリアじゃん。カメテリア。お前なんか意味わかんないこと言うなと思うけど。カメテリアは同じっすね。カメテリアカメテリアはカフェテリアっすね。カメテリアあれだよ。一番最初の部屋。はいはいはい。だからこの黄色い四角のところから多分これ見れるのが監視カメラ。これちょっとマップ分かりづらいかもしれないけど、この黄色い四角のところ、マップ見たら分かるっしょ。これ、俺が渡した方。黄色い四角。うん。カフェテリアの左。に黄色い四角で囲ってない？あー渡されて、あーはいはいはい、これは監視カメラが見える範囲、うん、ああなるほどね。セキュリティはこのリアクターの間まで見れるから、これセキュリティの方のマップはこれだね、右下だね、セキュリティリアクターって書いてるからこれはわかるはず。はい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 、うん、見えます。で左上はこれでちょっとわかりづらいんだけど、ナビゲーションって書いてあるんだよね、この左上の監視カメラ。これまあ点滅するかわかると思うけど、左上はいはい、書いてある書いてある。これはナビゲーションの位置で、右上は、カフェテリアの下アドミンのところなんだよね。でこれは生存者全員覚えた方がいい、まあ鬼ももちろん覚えた方がいいんですけど、監視カメラって見てる人がいると点滅するんですよ。これが鬼が、初心者の鬼やりがちなんですけど、はいはい、監視カメラ光ってんの殺しちゃうんですよね。ああなるほどなるほど。で見られたってなるんですけど、やりそう。本当に逆に上手い人は監視カメラ光ったら監視カメラの部屋まで来て殺しに行きます。はい、っていうのがあるぐらい。でももうこんな結構シンプルなゲームだから、これもう多分村がやることはタスクやる。うんうん、はい、アドミンとか監視カメラ別になんか初心そんな見続けなくていいから、オッケーオッケー、上手い人に任せばいいから、タスクをまずやる楽しみ知って議論参加してやれば多分上手くなるから、それだけでいいと思う。はい、わかりました。オッケー。で、あと鬼にやってほしいのが、はい、緊急タスクっていうのがあるんですけど、はいはい、それだけやってもらえれば。じゃあやりますよ。オッケー。はい。じゃあどうしようかな。電気、じゃあ電気ルームで。はい。これ電気消えるんですよ。これ停電。そう、鬼はでも見えてるから、見えてないふりしないとバレですね。鬼は全部見えてる今。俺も全部見えてますね、うん、俺。あ、そうなんだ。うん。今ってどうなってます？真っ暗になってる？真っ暗になってるはずですね。あ、これ死んでも真っ暗にならないんだね。
なんないなんない。なるほど。死んでる人も。あ、夢は関係ないんだ。え、もうみんなの画面はこれ真っ暗なんですか？鬼以外は。真っ暗。真っ暗っす。だからこの矢印のところまで行ってタスクやる感じですね。はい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 。電気復旧の。なるほど。まあ、基本矢印にこういうのが起きたら矢印に沿って解除しなきゃダメって感じですね。え、これ、はいはいはい、どうやって鬼はこのトラップみたいなのをやるんですか？サポータージュっす。右下の。右下のサポータージュから。で、電気室と酸素ルーム。あと原子炉。原子炉。いいですね。これじゃあ次、原子炉やっていいですか？はい。はい。これですね。はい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 。これ30秒内にやらないと負けなんで。え？人間側。そうなんや。そうですね。あ、で、こうなった時はどうなった？あ、でもこの警告音みたいになってたら原子炉なんですか？そうですね。そうですね。酸素と原子炉ですかね。あ、酸素か原子炉みたいな、はい、はいはいはい、これは割とね生存者側は結構急いでいかないとこれで負けちゃったりすることもあるんで、んみんなで行く感じですね。わかりました。ういではあと1個だけ酸素ルームありますけどやっときますか一応あそこやった方がいいですよね。なんか上と下で分かれちゃうから、ね、そうですね。ちょっとじゃああと10秒ぐらいで出せるんで出しちゃいますね。あと扉閉め切ることもできますよね。あ、そうだ、そういうのもある。ああ、妨害ですね。まあ、その辺はね、まあその辺はもうフィーリングでもう、そうっすね。なんかそんなやればわかると思います。やればわかる。結構むずいんだよね。とりあえずゲームの概要だけっちゃえばもう。うん。なんとなくわかりました。なんとなくこれは。これちなみに人狼が2人喋れるんですか？喋れない。喋れない。まあ喋れないんだ。そうそうそう。そうですね。あの通話は会議の時だけ、みんなディスコードミュートにして、はいはい、会議の時だけする感じなんで、はいはい、裏で話し合わせたりってのはできないですね。なるほど。うんうん、てな感じで、じゃあ最後まあ原子炉放置でどっちか、お、あの酸素でもどっちもいいですけど、放置したらゲーム終わるんで。あー、わかりました。じゃあ、はいはい、ゲームやめる押すとなんかバグるらしいんで。あー、よかったです。じゃあこれトイレって言いますか？あ、じゃあ僕もトイレ。おー、なんか死んでんな。普通放置しないでね、これ絶対え、これもう最後までコード隠しといた方がいいの？うん、下なんかこれこの後確かに。でめんどくせえけど、でも別に入ってこれないよね。なんかね、入ってこれんの？プレイヤーゲーン押すじゃん、死んでる、うん、それを押すのが遅かったら入ってこれるかもしれない。あ、そうなんだ。俺もよく分かってないけど、俺もずっと隠してある。俺もずっと置いてます。あれ、俺も見えてる。これ誰解除？誰か解除してません？これ誰か解除してません？これ誰かやった？誰か解除したっすよね今これ。誰だよ。あれ右はやってない。右はやってない。右も左やったら、左やっちゃいました。バカか。どういう意味やったのか。ボトガさん、あれ原子炉じゃできます？あ、オッケーです、オッケーです。やります、やります。練習を兼ねてちょっと。あ、オッケーです、オッケーです、オッケーです。こっちは結構個人的きついんだよな、遠いし左の方がマップの端だから。そう、これ結構分断されるんだよ本当に。うん、でこの間やっぱ右側で殺すのは定石本当に。こんな左これってさ、電気消すのと一緒にはできないよね。できない。あー、死体転がっとるが。めちゃくちゃ これ誰俺っすわ。下場ですなんで俺無言で刈り取られたの？いや、ちょっと確かに、はい、あー、なるほどなるほど、はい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 、でプレイヤーゲイン鬼側勝ちですね。鬼側の勝ち筋は、あ、鬼側勝ちなのか。鬼側の勝ち筋はこういう30秒のやつを生存者ができないか、鬼と生存者が同数になったら勝ち。鬼が2、生存者2で勝ち。あー、うん、うんうん、全部殺しきれなくていいんで、それだけかなって。なるほど。やりますか。やりましょう、とりあえず。やりやし、よし、やりましょう。これってあの死んだ後の墓場も使う感じでいいんですか？あー、なんか寂しかったら喋ってもらってもいいかなと思って。あー、なるほど。やられた瞬間行っちゃうと死体って発覚しなかったりするんで、見つかるまで。あ、誰か死んでると分かっちゃうんで、はい、会議で発覚してから下行きましょうか。 OK です。はい、了解です、了解です。あと設定こんなもんかな。 OK です。じゃあ早速やりますか。はい、はい、はい、じゃあ、これミュート漏れだけ気をつけてください。いや、結構してるんで。オッケーです。最近このゲームやった時やったんですよね、それ。最初ミュートにすればいいんですよね。あ、もう会議の時以外ずっとミュートですね。あ、オッケーです、オッケーです。わかりました。はい、お願いします。お願いします。いや、みんなこんなに2個やってるけど。え、これ全員入れてます？入ってます、俺。多分。入ってる、大丈夫。十分の十になってるから。だから、ルール違反だから。ルール違反だから。先生ですか？
絶対違うでしょ。誰か誰か誰これ。別の人が入ってきたのかこれ。あ、もこ先生入り出てない。誰こいつ。今入るんだろもこ先生。え？あ、もこ先生また。いける今。あ、いけた、いけた、入った。誰か入った。映してるでしょ、絶対。俺映してないっすよ。今のカモノ？俺、映してない、映してない。誰か映して可能性がいって、俺だったりして。やりますか、とりあえず。ガチガチしてるよ。よかった、始めなくてマジで。じゃあやりまーす。よろしくお願いします。ミュートね、ここね。ミュートしまーす。はい、対戦よろしくお願いします。お願いします。え、これなんや？ちょ、俺これ。あれ？俺これ。ミュートできてる？あ、できてるわ。え、これ俺何すりゃいいんや？あ、なるほど。これをやんのか。なんや俺。え？こうか。なんや俺。あー、できたできたできた。は？なんやこれ。おー、できたできたできた。なるほどなるほど。で、タスクをこなしていきますと。ちょ、タイジさん怖えな。タイジさん、ちょっと、なんかめっちゃついてくるってタイジさん。怖すぎ怖すぎ。めちゃめちゃついてくんねんけど。何これ。あー、オッケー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 。あ、いけたいけた。あ、来た。これで、この時は、原子炉か酸素ルームね。え？来た。はい。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。あら、マジ？これ、これは、これはさ、あれじゃないですか。誰をした？誰？あの、彼が死んでましたよ。確かに。僕が発見しました。やっぱこれはやっぱ天草ですね。やっぱゴッドスシマさん恨み持った人間なんじゃないですか。今までやられた人たちの誰か、いや、ソラルさんとかじゃないですかこれ。いやいやいや。太陽暴れてるじゃん。いやいや。誰誰誰誰。さっき天草さんに謝罪されたんで僕白ですからね。謝罪されたんで俺じゃないからね。ちょっと待って待って。いいんじゃない？セクさんいいですか？セクさんいいですか？どこで死んでましたか？ね、これマップ左下のさっきの画像だとローアエンジン、リアクター。そう、ロアエンジンで左左左左下ロアエンジンで、そのリアクターの右下の、あ、そこ通った人とかいますか？あ、僕も近い見つけて押さなきゃってなって、関さんが押してくれたって感じですね。これはその少し前に監視カメラのとこでソラルさんと一緒にいて、いたいたいた、吉生さんが近くに、いや、俺いました、赤いやついました。吉生さんはいました、近くにいました。だから、いや、ロアエンジン側生きてたと思う、俺、吉生さん。俺、リアクターでいた。俺、繁盛さんと結構一緒行ったんですけど。ああ、いましたね。はい。ちょっと怖いんで。俺とボドカさんはずっと右いた。あ、そうっすね。ずっと二人で行動してたっす。俺は吉生さんと関さんは確かに見たな。関さんその後南行きました、関さん。あ、俺はい、そのまま酸素やりに行こうとしました。ストレージあたりで、モコとすれ違ったんだよな。酸素が。あ、一瞬なんかすれ違ったね。ちなみにアドミンで押そうとしてましたからね、パスワード。あ、そうだ、なんか誰もいなかったですけどね。アドミン。俺もなんか大津のあたりでなんか例のあれが警報が鳴ってたから行って、ただ周りに誰もいなかったから。あ、でも俺それは証明できる。モコ線が。オーツ鳴ってる時にナビゲーションの方になんかオーツ鳴ってるけどナビゲーションも言ってたけど、だからこれは最後に見ました。あ、本当にマジでってことですよね。はい、じゃあやってないんだ。今場所報告してない人いないっすよね。あれ、ボドカさんがどこでしたっけ。ボドカさんがね、俺と一緒にいたんだ。多分ストレージコミュニケーションあたりの通路で死体発見された。関さん、吉生さんあたりが俺からすると怪しく見える。
俺はローエンジ。そうやって焦って報告しようとするのは怪しい。確かに。これは怪しいわ。ちなみに俺はローエンジンは一歩も行ってないです。それは。恨んでんのかな。え、もう誰？え、誰？え、これスキップっすか？スキップですね。オッケーです。これはまたミュートです。誰だマジで？ミュートお願いします。はい。いや、わかんねえ。いや、でも、俺、思うよ。吉生と一緒に行動したらあかんやろ。ソラルさん、吉生は絶対、あかんと思う。いや、これ。いや、怖っ。いや、怖っ。このメンバーと行動したくねえ。待て、一人で言うと狙われるぞ、俺。ちょっと待てよ。とりあえず、こっち行って、ちょ、ついてきてないやつ。ちょ、ほんま頼むで。俺ソロやね。違う。これでもさ、証人がいないとめっちゃあれじゃね？証人がいないと俺、犯人に仕立て上げられる可能性があるってことか。なるほどね。あ、ちょっと画像。一応コメントは見てないんで僕。ちょ、ほんまに怖い。ほんまに怖い。え、絶対あかん。ほんまに。え、ほんまにあかん。これ僕が押したんですけど、殺意高いな。これあれですね、ボドカがしばかれてましたね。どこで？どこで？エレクトリカルかなこれ。エレクトリカル。まだマップのその空間、これちょっと把握できてないんですけど。エレクトリカル。これなんか4人で一緒にいて、なんかみんなそっち行っちゃいけないのかなと思って、上行ったらボドカの死体がありました。え、じゃあその4人の中に誰かってことですかね？え、イルスに3人いたよね。え、エレクトリカルの上ってことですか？あれエレクトリカルじゃないの？セキュリティの左かなこれ？あれ違う、アドミンの左だ。アドミンのなんかアドミンの左だと全然逆にあるけど、アドミンの左最初4人でいていた、俺いた、このあれか通路ね、そこに僕もいました。でメドベに3人いたよね、その時って3人いたんだよね。俺があの管理見てた、アドミン見てたから。ああ、よう見てるな。3-4だったんだよね。ちなみに、俺とモコ先生とリモーネ先生はあれですよね。左上にいましたね。うん、左に上にいた、いた、いた。この殺人は関わってないですね、絶対。で、アドミンで死んだってことは、俺そのままエレクトリカルまで行ったんだけど、で、ソラールが行ったのかな。で、この中、アドミンにいたやつが怪しいってことになるよね。いや、そうだね。ストレージメイドも違うのか、みんなね。なってくると。誰だ？俺と関さんと吉生さんと。俺はロアエンジンまで行って助けたのかな。あ、それは見てた。スタヌは先に行って、俺と一緒に。あ、大佐だ。大佐だ。で、ソラールがちょうど俺の後に。自分で。俺が通り過ぎた。自分で殺して、自分で通報しやがったぞ、こいつ。いや、もう。誰？誰になるんや。吉生行け、吉生、吉生。おい、お前、初心者のふりすんなよ、吉生、お前。俺殺してんねんから。吉生、行け、それはさ、押せ押せ、こいつは初心者の皮かぶってる。いや、俺すごい近くに行ったよ。打速さんとか見てたから。そう、視界に。あ、じゃあその、あれか、4人の。誰なんでしたっけ？ 4 人、4人だって。この4人、確か、セルしたい。ソラル、スタヌ、吉生さん。あと、吉生さん。そうだね。なんか。え、俺もいましたよ、アドミン。いた。タイさんもいた。あ、じゃあ、5人いたってこと？あ、タイ君いた。じゃあ、タイさん、アドミンの画面見てたよね、確か。あ、見てた、見てた。いや、画面見てるとこを見てた、俺は。時間ね、時間ね。いや、やばい、やばい、これ。でも、俺目線、吉生さん結構黒いっす。え、嘘じゃねえ！とりあえずスキップでいいんじゃない？スキップ。おー、いい。いや、よくないわ。押せって。いや、怖い、なんか結構急いでるな。オラルさん、めっちゃ殴れよ、他も。オラルさん、2回連続で来るから。え、怖いって。次。あ、兄貴。ミュート。兄貴だよ。怖いって。人間が怖いって。あれ、なんか俺、音聞こえ、あ、音聞こえるわ。これで、幽霊状態になっても、タスクをしなあかんねんな。そうや。タスクしに行くわ。ちょっとあんまりさ、なんか、わからんねよな、タスクが。これもタスク。ああ、簡単やな。猿でもできるタスクになってねえな。よかった。ちょ、タスクどんな感じなんか覚えないと。あいつ初心者でご利用そうとしてんな。
いや、最初にやられるとつまんねえ、このゲーム。ん？ああ。おお、いけた。あ、いいね。墓場行かんの？墓場ボイチャとかあんの？え、墓場ないんよ。死亡発覚後話す場所みたいのがあるわ。あ、来た。先生が大佐殺した。ソーラルさん。大佐先生が大佐殺した。ソーラルさん、起きましたよ。ソーラルさん。バトルバトル。あらあらあら、始まった、始まった。ちょっと同じチーム同士でやっちゃうんですか、と思って。俺ね、あのね、いいっすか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 。じゃあ説明していいっすか。まず聞きましょう。俺、あの、向こう先生白っぽいなと思ってカフェテリアからずっとくっついてたんですよ。うん、で、カフェテリアからウェポンシールド回ってストレージ側まで行ってんで、そこの後で、あの、めたい、ちょっとめたいことも説明に混ぜていいっすか。あの、さっきのところでマップ出しっぱなしにしちゃってて、はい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 。そんで、マップを閉じてたんですよ。そしたら、大地さんと向こう先生が一緒に北に行ったんですよ。うんうん、で、ね、北に行って俺がちょっと遅れて行ったら大佐目の前で死んで向こう先生がいたで向こう先生が焦って通報したって感じ、はい、話聞いてるとね、なるほどね、まあ、それはもうそれはさめさの話、うん、僕はもう見てるんで、だって向こう先生、ま、俺大佐さんの後ろにいましたよね、向こう先生、俺どうやって殺すんですか、大佐さんのこと、いや後ろにいなかったです、もう3人もうこの三つどもえで団子状態でずっと動いて、いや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 、どっちが死んだのかな、の配信先生、押したらもうね、先生消えてしまった。それ、なんかやってたんで、いやいやいや、思わずやっぱ向こうの主張弱いな。俺がちょっと遅れたからあれですね、ちょっと視界の外に出ちゃっていないと思ったんですね。今だと思ったんだ。じゃあちょっと待って、じゃあ分かりました、分かりました、分かりました。じゃあ両釣りでもいい。いや俺も、俺釣るんだったらそれもするべき。もしくはモコ先生釣って誰かずっと俺のこと監視しててほしい。なるほどね。いやいや、これまずいです。これは最悪両釣りでもいい。まあ、聞かれるんで。モコ先生の意見が欲しいです。俺は聞きたいですね。モコ先生の意見聞きましょう。僕の意見聞きますね。ここ、あの両釣り絶対にどっちか鬼を倒さないと、あのもうあの最後パワープレイになって、今鬼2人まで残ってるはずなんで、ソラさんも絶対に釣らないと。鬼が2人になってパワープレイになって最後1人噛まれて負けるんで、ここはもう僕を進んだったらソラさんも一緒に道連れ、完全に追い詰められた人の喋り方じゃないですか、それ。いや何言ってんだ、そういやだからそう、いやでもいいっすよ、別に両釣りでも意見まだ多分ローラーでも有利だよね、これ。まあ確かにあのローラーでやってみるから、俺ローラーしたくない、俺はこれ墓場 VC に入るべきな。これどうせ釣られるから俺通報するんで、通報っていうかあのあ、オッケーっす、あれやるから、オッケー、了解です。あれなんかマジで追い詰められた人だったら。え、これ誰なん、これ誰なん、吉生確定やろ。で、モコセン、モコセンか吉生、モコセンと吉生どうなんやろ。え、はいはい、じゃあこれってことっすか、これでこのまま俺のこと釣っちゃってください。釣っていいんすか、え、いいの本当に、いいんすか。まあめっちゃ白く見えるんなら俺のこと生かして監視しとく道もあるし、俺は殺す気ないけどね、釣ってもいいし、あ、別に殺さなくていいんじゃない、うん、でも俺人狼は結構やってたんですけど、こういう時って大体両釣りした方がよくないですか、吉野さん、まあ、やっぱ黒いな、なんか、うん、え、なんでなんで、怪しい、怪しい、そら、なんか今のところ怪しい、確かに怪しいな、マジで怪しいっすよ、吉野さん。今のはね、今のはね、タイミングがね違う、あれも墓も誰も行ってないんよ、しかもグレーだから、そもそもそうだね。いや、それはちょっと初心者のとこ出ちゃったわ。ただ、こいつ、タイジ君死んでて、あの時グレーだったのって、タイジ君と吉村さん2人だったのよ。もう1人しか残ってないのね。はいはいはい。でも僕、本当にやってないっすよ。まあ、無実ですよ。まあ、単にみんなそうですよね。でも多分今俺結構白く見られてるから、あの2人ぐらいで俺のことずっと監視してくっついててもらうとかでもいいよ。なるほど。まあ、もしかしたら1人。ノウハウがなかったりさ、僕の。いや、本当に。え、なんならじゃあ俺、黒目の吉生さんにずっとくっついてて、俺死んだら吉生さん黒。
あーなるほどなるほど。なるほどいいっすね。こいつ悪いわ。吉沼さんのストーカー悪いことしてんな。わかりました。確かに確かに。はい、じゃあ一回やな、墓場おったら誰行くか。一回じゃあそれ行ってみますか。えぐっ。しますかじゃあ。頭いいな。頭いいな。これでね、嫌な部分両方ね。いいね。すごいな。すごいなって、お前が言うの。リモの死なねえかな。わかんねえからさ。うわ、えぐっ。あいつ人狼やってただろ。あいつ人狼やってただろ、吉生。なるほど、ああいう感じもあんのか。ん？これできた？え、何？何もなくなったよ。いや、音もなくなったし、なんかタスクなくなったんやけど。何これ？ああ、ここ行かなあかんのか。は？何これ？お、すげえ！こんなとこ行けるんや。なんか俺何もできなくなったぞ。あれ？誰がやってるか見とこ。ああ、ありやな。いやでもこれ、やらなあかんねんな。タスク。こう、こう、こう。で、こう。はい。なにこれ、え、なにこれ、なにこれ、こうか、あ、もうクソイライラする。待て、これ俺あれか、よし、あ、これやりに行かなあかんのか。あ、止まった。あ、来た。おい、繁盛、お前やばいだろそれ。うわ、ちょっと見ちゃったわ。やばいだろ、それって。おい、これは完全に吉沢さんじゃないの？ちょっと待ってくださいよ。繁盛が目の前で跳ねたんですけど。マジ？いや、ちょっとさすがに、だって監視、だってソラルさん監視したんすよね、吉沢さん。ソラルさんなんかどっかではぐれちゃって、俺一人で歩いてたから。え、ちなみにじゃあ、打足さんと一緒にいた人っています？いないっすか？いや、見てないっす。一緒にいないっすね。途中ちょっと見たっすけどね。え、打足さんも死んだ。俺、繁盛と一緒にいたんすよ、ずっと。え、打足さん、ね、え、じゃあまだ生きてんの、二人。俺、ちなみにそれは俺も見てる。右下ですよね。え、吉沼以外にもまだいるってこと？あ、そうそう、右下。そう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 。で、俺は、あの、嫌な予感したんですけど、ウェポンあたり吉沼見て。ウェポン、この、いたよね、そこに。あ、はいはいはい、はい。いたと思う。いたと思ってなんだよ、いたんだ。まだ、いや、マジ、ほんと、マップが把握できたから。右上らへんいたっすか？いたと思う。ガチエグい。そこに、ソラルはくっついてなくて、やばいと思って引いたんですよ、ね。いやいや、なるほど。マジ、違う、それほんとに。やったなっつって。なんか、歩いてたら、2人生きてたら来るのも、あ、そっか、あ、そっかそっか。じゃあ、あと1人かな。吉沼で終わりなのか。急にソラルさん消えちゃって、あれ、この人機嫌じゃねえな。え、吉沼さん、ちょっと、どうでした、ソラルさん。いや、繁盛、うまいから騙されてる。どんな味でした、ソラルさん。どんな味でした、美味しかったですか。繁盛、聞かれとるぞ。え、待って、吉沼、じゃあさ、原子炉、お前解除した？え、原子炉、え、わかんないな。わかんないっていうのはもう終わりなんだよ。いや、でも、タスクは俺やってたよ。なんか変な葉っぱが、バーンってなるやつもやってたし。吉沼、葉っぱじゃねえ方なんだよ。左のさ、緊急タスク、俺がやったんだよ。あの原子炉ってリアクターの原子炉があるじゃん。あの30秒以内にやんないと鬼の勝ちになるやつ、うん、俺と打足さんがやったんだよ。はいはいはい。わかりやすく言うとね。うん、俺もでも向かって矢印の方向、それ。そう、向かってきて打足さんがいなくなった瞬間、お前が跳ねたんだよ。いや違う、おい、繁盛のとこ、うまい、この口車にちょっと乗せられないでください、ほんとに。これ、どうすか、すみません、どうすか。いや、でも俺、ソラルさんの遺言聞いてるから、俺がやられたら吉永って言ってましたよね。いや、それを繁盛がうまいから、こう狙ってきたっていう、さすがだなと思ったもん、俺。俺、こいつやっぱやってるわって。でも、お前、最初にな、やっぱずっといたからな。初心者にしちゃ口うまいっすけど、状況証拠はもう出ちゃってる。これは申し訳ない。マジ才能あるわ。お前はこれは、これ化けるで。これもう、もうだけど無理っすよ。おい、ちょ、マジかよ。マジで無理じゃねえ。いやね、これで終わんなかったらマジ怖えな。いや、怖いわ。アマンガスのゲーム怖い。まあ、続けた方がいい。初心者ならもったいない。いや、でも何言ってかちょっとわかんねえ、俺。うまい。うますぎだろ。マジでうまい。
えぐいって。吉野くんごめん。吉野くんごめんな。俺悪い。はい。えぐいって。うまくないですか。吉野さん。うまいうまいわ。いや吉野さんマジうまい。初めて。初めてじゃねえよ。いやモコセンが何回もやってる人だからいやモコセン頼むと思ったらすぐ死んじゃうんだもん。マジで悪かった。もう全然もう我慢できない。一瞬だった。マジ嘘下手。いやすげえでも初回でこれはすごいな。いやマジですか。いやよくやった。いやマジでマジでよしゃめえぐいな。普通にレベルだこれ。ファッションすごかったもん最後。ファッションやばいマジで。ちょっと揺らいだ俺あんなのできないわ。あそこからあそこから繁盛との二択にね持ってこうとしたところすごい上手かった。いや俺そんなにちょっと今繁盛さん疑ってましたもん。やばかったちょっと。よくあるな。ファッション大事だからなこのゲーム。やだもう勢いがすごかった勢いが。いやでもこれ演技早わ。序盤に死んだらクソおもんないですねこのゲーム。ブルッとしてだからさ首跳ねた。そうなんですよね。一人になっちゃいかんのよ。いやあかんわこれ。そういう意味だと天月さん初動かぶせたすいませんでした。初動かぶしいかついな。先生もっと信じてたのにな。いやあのね俺もモコ先生信じてたんだよ。モコ先生信じてたのに天月のこと切れてるっすねやっぱ。やべえ謝罪が足りなかった。天ちゃんやっぱ切れてるね。許されてなかったなこれ。もうねいかん恨み持ってる人間だって言ったら確かに当たってたな。みんな持ってたもんな。もう1回目の前で待ってようかな次も。でもちゃんと真子先生見られて速攻通報してたのあれ偉かったっすね。あれはもうある。確かに真子先生ついてったら首ひねられたもん。完全に信じたもん。それ見たなと思ったらちゃんと。怖いわ。いいね。あと吉田はプレイヤーゲンっていうのを押したら入れるよそのまま。あ本当だごめん。センキュー。はい。じゃあ、やりますか。このまま、バンバン。はいよ。はい。じゃあ、ミュートで。はい。よろしくお願いします。お願いします。いや、これ、インポスターじゃ、なんや、人狼側、人狼側じゃねえ。人狼側がクソおもろいのに絶対、ちょっと、今回は次行くわ。ちょ、2回連続はないと呼んで、吉生と行く。2回連続はないと呼んで、吉生と行く。ウェポンルームで、なにこれ、なにこれ、なにこれ、おお、すげえすげえすげえ、なにこれ、はい終わってくれ、これ何個壊したら、おお、20個か、え、これ今誰がいない、モコセン、吉生、寿司さん、おい、ふざけんなよ、マジで、ソラルさん、リモーネ先生、タイジさん、誰がいない。関さんと誰がおらんねんこれ。あ、ナビゲーションやらないと。なにこれ。あ、なるほどね。オッケーオッケーオッケー。やばいやばい、吉沼と二人になっちゃった。よしよし、こいつ多分今やってたな。こいつ初めてのゲームクソ下手くそやから今の絶対ミスってた。いやこれ吉、いや、これ吉生、絶対白い。これ生尾は白いわ。ちょっと死んでましたよ。あれ、はい、あれあれ見てないな、繁盛さん。これ、見てない。あの、ミンっていう場所でやられてましたよ。あ、これ結構絞れると思う。絞られてるはず。これナビゲーションに7人ぐらいいませんでした。そう、あのね、5人ぐらいいた。ボドッカさん、寿司マス、モコ先生、タイジ、俺もいた。吉永さんはいなかったか。え、言いました僕ナビゲーションに。あれ僕関さんも見ましたよ。あれ？俺いた。あれ今大津のとこいたよ。そう、あれあれ、俺なんかボドカさんいなかったし。いや、本当ボドカと2人に一緒にいたよね。え、いたけど、え、ナビゲーションなんかで死んでないぞ、多分。え、死んでたの、アドミン。あ、アドミンか。俺ら二人でさ、こう、シールド通って、こう、アドミン。あ、そう。え、多分、吉生は白っすね。あの、ナビゲーションやってて、一緒に。多分、ナビゲーションのタスク、ちょっとむずかったんですよ。で、こいつ、初見のゲーム、あんま上手くないんで。結構、手こずってたんですよ。そう。いや、でも、なるほどね。そう。で、二人でそのまま移動して、
で吉永がアドミンに入る入りかける途中ぐらいで死体見つけたんで、うん、それより先入りした人の2人かな。スタヌさんいなかったっしょ右側。いやスタヌさんいなかったっしょ。見てない見てない見てない。ボドカさんとスタヌさん見てない絶対。あれ死んだタイミングもあるからな。右側っすよね。正直ナビゲーションとこの死体がいつの死体かっていうのはある。え、な俺ナビゲーションいたっすよ。いや、あそうですよね。ナビゲーションボドカいましたよ。ボドカさんいた。そうそう、はいはいはい、なんか6人7人ぐらいの中にいました。中にいました。はいはい、じゃあ大丈夫か。関さんだけいなかった。関さんいたら俺も見てる。うん、え、これ逆にいなかった人言ってもらっていいですか。タイジさんはどこにいたんですか。僕ずっとナビゲーション側にいましたよ。あ、7人に含まれてます。これ逆にいなかったっていう人を立候補してほしい。俺ずっとはいなかった。最後は俺ローアエンジまで行ってた。申し訳ない。そこはだから一人行動してたから最後は。そこは証明できない。でも確実にローアエンジンとは断言しておきます。これ怪しいパターンですよね。下位どこだっけ。下位どこでしたっけ。これ下位アドミンです。アドミンでしょ。アドミンか。ちょうどあのタイミングで木工先生隣にいたのはもう見てる。あ、俺も見てる。ちょっとね、ちょっと大津側にいたけど。え、いなかった人が、そのスタムさんが最後ロアエンジンにいて。まあ、俺はロアエンジンにいた。ここはあと2人ぐらいいるはず。あと2人これごちゃごちゃしてた時、大津にいたよ。あ、ダサさんが大津。ボドカさんと吉永さんが組んでる説はないんですか。いや、俺そこのラインあるようにも見える。まあ、ありえる。いや、勘弁してくださいよ。確率的に2回目、2回も連続並んで。吉永さん絶対初心者じゃないでしょ。初心者嘘でしょ。絶対嘘じゃない。ガチエグいって。いや、これ関さん。繁盛。違う、繁盛じゃない。繁盛さんは死んでる？え、繁盛さんって死んだっけ？繁盛さんって死んだっけ？ちょっと待って、やばい、一人になっちゃった。あ、終わった！待って、とりあえず、オッケー。とりあえず、みんながいるとこ見に行こう。よしよし。管理室行くわ。管理室で確か見れたはず。管理室行って、大地さんいる。待って、大地さん、お前、マジで。は？え？は？え？待て！え？ちょっと待て。は？おい。なにこれ？は？おい、なんやねんこれ。は？え、バグってんねんけど。あ、いけた。ちょっと待って。シールドルームに、ちょっと、関さんどっか行け。あ、あれ？なんかバグってる？はい、シールドで、シールドに、俺今見てた。監視カメラ見てた。やっぱりそっか。もこうさんかな。で、吉永さんすげえ途中まで、めちゃくちゃ一緒にいたんですけど、うん、エレクトリカルに一緒にいたんですけど、はいはいはい、な途中から姿見えなくなって、うん、あのダウンロードの、はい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 、あのタスクやってたら、うん、でうわどうしようと思ってその今あの妨害入って、うん、押しに行ってシールドから回って上行こうと思ったら、うん、いたみたいな、うん、多分高三だった。あーシールド？シールド僕監視カメラ見てたんですけどずっと、うんうん、俺見てたけど謎さんと吉永さん一緒にいませんでした。お、あれ、あれ冒頭に言ったけど俺セキュリティで見てたって言わなかった俺さっき。あれ僕だってずっとセキュリティでモニター見てましたよ。人見られたってこと？あ、はい、セキュリティは多分一人だったと思う。俺ずっとアドミンにいたんだけど、はい、やったね。セキュリティ違う、後から言うのずるくない？俺先に食べました。何？俺が見てたんだよ。同じチームの人食べてた。俺がダソッサー。巻き戻してみて俺セキュリティで監視カメラ見てたって言ってたからね。その後に言ってきたでしょ。ダソッサー。どっちかよ、ダソッサー。今って。ダサくさー。だから見られたから先に言ったんでしょ。てか俺先に言ったよ、それそもそも。ん？え？てかセキュリティにいたんで。いや、セキュリティで見てたの。はい、で、はい、監視カメラって言葉言ったんだけど他の話になっちゃったから待ってたら。じゃあ兄貴はその天月さんのことは見たんですか？天月さんずっとセキュリティにいたらしいんですけど。見てない見てない。
見てない見てない。ってことはどっちかを見ついてるってこと。見たってことだなこれ。いやどっちかを見ついてるってことは、天月さんか打足さんは絶対にどっちか黒ってのは分かる。確かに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 。ぽいぽいあのねあのね、俺アドミンで、人数。あのね、いいだろいいだろちょっと。可愛くない？あのアドミンでね見てて、で俺もねあのシールドの人がずっと動いてなかったの。あ、俺も見ましたそれ。そう、だから右下右下か。多分モコ先生の死体かな。うんうんうん、そうそう。でセキュリティは一人しかいなかったから、そこはね俺も見てる。で多分打足さんがだから黒なんじゃないですか。どっちか嘘ついてるから、まあ最悪両釣りでも。まあじゃあ打足さんを釣って、僕じゃあ天月くん監視みたいなどうですか。あ、いいですよ。わかりました。じゃあ OK です。じゃあ打足さん。いや天月をやって。え、で打足さん、俺を監視して。どんな味がしたんですか。おかしいでしょ。何言ってんの君たちは。まあまあ一応まあまあまあ。なんだなんだ。まだやんのか。寿命は変でしょ。届かないか。寿命は草。寿命。巻き込まれたくない。寿命。いやもうあれ絶対打足さん確定やわ。もう絶対に確定。で、待てよ。打足さん、え、これあと一人誰や？いや、寿司さんはないやろ？え、あと、寿司さんはないやろ？タイジさんかリモーネ先生な気がすんねん。リモーネ先生喋ってないねん、全然。ちょっと待って、タスクやるわ。タスクやるわ。これなんなん？俺、これ意味わからへんねんけど。おお、いけた。あ、オッケーオッケーオッケー。いや、これ俺絶対リボーネ先生やと思う。なんか、これ、はぐれたとこ絶対やられる。え、絶対。いや、これ絶対そうや。ちょっとフェイントかけるわ。あれ、おらん。あれ、いなくなってる。でも、タスクやらないで、これ。やるわ。え、違うわ。違うわ。違う、リモーネ先生が張り付いてるだけや、これ。あ、あれ、はい、うわ、結構、はい、いったなぁ。どこや？死んだの？タイジさんが死んでました。うん、タイジさんやられてる。はい、タイジさんが、多分、え、これストレージかな？あ、違う、エレクトリカルや。エレクトリカルでタイジさん死んでたっすね。でも、ボドカスさん、停電直して出ていきませんでした？俺、停電直して出て行って、で、戻っ、まだもう一個、お、なんか、びっくりマークがあったんですよ。だからそれで戻ってやりに行こうとしたら、タイジさんが死んでたんですよね。タイジさんのことやりに行こうとしたんですか。そう。タイジさんのことやりに行こうとした。あ、やりに行こうとやりに。もうそれ、もう誘導尋問じゃないですか。違う。で、俺その前に、タイジさん、リモーネ先生、寿司さんがいるの見てるんですよ。はい、そうですね。そうですね。そう。で、え、リモーネ先生と寿司さんってその後どうしたんですか。え、左行きましたよね、僕ら。うんうん。ロアエンジンの方行きましたね。その、ボドカさんが止めてくれてて、あ、止めてくれたんだ、つって、じゃあちょっと俺は天月くんについてこうかなと思ってまたついてきたんですよね。俺 その時にエレクト向かってる時に天月さんとリモネ先生が俺ストレージから来たんですけど勝っちゃったんですよ。その時にボトカさん出てきたのは確かに俺は見た。ぶっちゃけエレクトリカルにいた。一致してるよね、そこは。そこは一致してます。一致してますよね。俺ずっとセキュリティでモニター見てて、でボトカさん以外の3人が固まって動いてるのは見てた。ずっとカメラのとこついてたっしょ。いや、そう。いや、ちょっと待てよ。これ。あれ？いや、俺が怪しい線なの分かってるんですよ。分かってるんですよ。リモーネ先生、寿司さん、関さんのどれかに人狼がいます。
まあ俺は正直ソラルさんも見てないっちゃ見てないから何とも言えないっちゃ言えないけど、あでもあのカメラのところついてたのってみんな確認できるじゃないですか、カメラついてた、うん、はいはい、だから俺あのそのモニターのところずっとちまちらちらモニターってどこで見るんでしたっけ、あのエレクトリカルの左、あセキュリティのとこですか、ね、でもエレクトリカルからダクトでセキュリティいけるじゃないですか、だってそこってボドカさんとかす、寿司とかリモネ先生いたんすよね、いや俺あのベタ好きやったんでリモーネ先生が寿司さんに、なんか、うん、マジずっといた、あの ADAD しながら若干クリアリングみたいな感じでちょこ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 見てたんすよ、うん、じゃあ分かった、さっきの作戦でいきましょう、俺ボドカさん監視するんでいや俺そう、ちょっとそう、ちょっとそら、もう一回もう一回押しましょう、もう一回押しましょう、マジやめろ、マジやめろ、マジやめろ、オーケーです、オーケーです、あぶね、あれ、いや俺ボドカさんあれかと思って間違ってました、お前あれ、あれ、あれ、誰か通報してない、なんでや、したの、あ、え、誰か、え、えぐっ、えぐっ、えぐっ、え、嘘やろ、え、えぐっ、人間怖っ、え、人間怖がちで削除します、これはゲームのちょっと今仕様がいまいち分かってなくて、やったとりあえず入れとくかで、でもこれ人数が多いから、ああそう、ね、正直通報されないと思ってごめんなさい、これマジでマジこれルール分かってなくてやっちゃいました、ほんとごめん、いやーなるほどなるほどなるほど、ほんとに分かってなかった、だって5人いて1投票で落ちると思わなかったもん、なるほどね、まあでも一人しかいないんですよねこれ、もう忘れないってことはこの4人の中にいるわけじゃないですか、いや俺でもねソラルさんなんか見てねえからやっぱ怪しいと思っちゃうな、絶対ソラルさん、僕でも寿司、はい、寿司リモーネ一緒にいたんでしょ、でもずっと一緒にいました、一緒にいた、本当に一緒にいた、そこは証言する、うん、もう全然一切離れてない、俺割と結構見てた、俺ずっとカメラマジでセキュリティでずっとさカメラマークついてたの見てたっしょいや俺は見てないよ、見てないんだけど、あまあでもめっちゃ申し訳ないんだけど、あのタイミングで反転してまあ殺せるのは関さんかなって思っちゃうんですよね、エレクトリカルに一緒に確かにいたから、さっきの死体、確かにね、うん、そのでもそあとそらさんがでもあれ弁当でセキュリティからエレクトリカルに寄せて殺してるんですよ、寿司さんとリモーネ先生生き残ってさ、 あるね、それあるね、あるね、関さん、あ、そっか、でも噛まれんのか、どうどうします先生どうしようかな、まあでもそこ2人はまあほぼ白なんだとしたら、まあなるべく4人で固まって、いやもうでもこれマジ、いや絶対やばいって、うん、やばくない、でもさ、うん、そこの2人はさ一緒にいたらさ負けないんじゃない、うん、はい、その寿司リモーネがはぐれないければさ、まあ確かに、うん、まあそうです。4人めちゃもう、もう4人のもう、そしたらさデスボール方式。俺か関さんが死ぬから、でもう片方が鬼でさ終わりなんじゃないの。お前話あれに戻るけど、あでもないのか。あれ、寿島さんとリモさんはずっと動いて、はい、あまあそうか。じゃあ、まあ、俺ら2人だって、ね、当初の話は、うん、天月さんが怪しいからって話だったけど、じゃあ今は怪しくないってことね。うん、そうずっといるけど、ずっといます。はい、やられやら、それでも誰かやられてた。これ鬼2人やったらもう負けてるんですよね。そう負けてる、負けてる。じゃあじゃあ鬼2人やったら負けてる。え、じゃあだから監視する。2人は絶対くっついて動いてる。じゃあ一緒にいよう先生。あオッケーオッケー。やった。了解。じゃあこれスキップでいいのね。はいはいはい。ほぶね。ほう。ソラルさんとスタネさんが一緒にいるってことね。ですね。これ誰なんか分からへんねんけど、ほんまに分からんぞ、これ原子炉やな多分、あ違うこれか、何やんのこれ、えこれ何やるん、ちょっとやってほしい、えこれどうやるん、え何これ、え何
おお。やばいやばい、誰が行く？これ絶対、これ誰になんねやろ。でも俺らこれやらなあかんねよな。おい、これ誰になるんや。うわー、来た来た。うわ、閉じ込めたぞ、閉じ込めたぞ。これどうすんの。なにこれ、タイムリミット待ちとかあんの。待てよこれ。うわ、絶対そうや、やると思った。まあやるよな、そりゃそうよな、酸素ルームよな絶対。あ、止まった止まった。あれ、この男やってんな。この男こう絶対やったぞ。あれ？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 なんかあれ？あれ？なんか言うことあります？なんか、え？これどういうこと？え？これはあれ、いや、なスタノさんどうしたっすか今？俺っすか？いや、俺っすかっていうか、いや、ちょ、ちょ、そうそう、まあ、じゃ逆に話聞きたいっすわ。ああ、確かに。どういうことだったんですか。なんか横にいましたけど、なんか、いや、青い人いましたよね、横に。これどういうことっすか。いやね、すっげえ肉柔らかくてうまかったっすね。おい、やってんな。やってんじゃねえか。これやってんじゃねえか。やってんじゃねえか。確実に無理があったな。3秒だったのによ。あと3秒だったのによ。よかった、俺上行こうって誘導しといて。危ねえ。すまねえ。ありがとう。ありがとう。気づかなかった。そっか。これ俺そこしかねえと思ったんだよ。そっか。これ俺そうだよね。だから。いやマジ見つけてくれて助かった。ありがとう。なるほどね。そうそうそう。だから上行こうってずっとグッグッって上行ったから。はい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 。ついてきてくれてよかった。もうギリギリだったな今の。いや惜しかった。今俺うまいこと時間稼げるようにいろいろやったんだけどね。あ、そうだったね。クールダウン回ってたらもうゴリ押し球で勝っちゃった。あ、なるほど。あと3秒だったんですよ今。あ、なるほど。そう、だから見つけてたんだ。見つけてくれてマジ助かった。よかった。いや、先生ファインプレーだそれ。やっぶねー。えぐいわ。え、マジ惜しかったな今。間違えたふりして俺のこと殺したでしょ今、さっき。あれ？大谷やったんだ。マジだ。小沢さん死んだの謎すぎて笑う。でも、あの間違えたふりしてギリギリ投票っていうの結構テクとしてあるんだよな。確かに。うますぎたわ。多分投票した人見れないよね、設定。見れない。見れない。見れないっすね。そうか、そうか、そうか、見れないから。鬼が基本適当でも。そう、ギリギリに1票入れて殺すこともできるから。はいはいはい。ちゃんとスキップ入れないと村川は殺されちゃう。スタノさん、うまくねえか。いや、でも、うまかったな。スタノ5年生。マジでギリギリだった、今。危ない。いや、俺、酸素解除自分でしたんだよね。俺しかいないのに。ちょっと俺の中のインポスターが、じゃあ俺の中のクルーが騒いだわ。それ放置して来た人を食べちゃえばね。そうですね、勝ちだったかもしれないですね。むずいや、ちょっとなんか初心者ばっかりって聞いて、いや、でもまあ。難しいこれ。なんかやってんな、みんな。いや、俺ほんと初めて出ましたね。みんなうまいよね。いや、うまいわ。性格のあれが出るんですよ。真面目に推理すんなよ。なんそんな無茶だよ。ゲームぶっ壊れる。なんか嫌いだからとかいう理由にしようよ。いや、それが一番面白いけどね、正直。班長いる？これ。いるよ。あ、いるか。やろうぜ。いや、いいっすか？じゃあ、どうぞどうぞ。やりましょうか。あ、お願いします。モトさん、殺してごめんね。いやいやいや、美味しかったわ。
頼む。いや、もう来るおもんない。殺したい。来るおもんない、鬼のように。もう鬼のように来るおもんない。バカつまんねえ。来る嫌や。来るクソつまらん。じゃ、ほんま頼む。ちょ、あかんで、ほんまに。やってるふりしよう。みんなと一緒に行動するのが吉や、これ。ほんまに、スタン？え？あ、大丈夫、大丈夫。ザソクさんもいるわ。よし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 。いや、これな。あ、来た。あれ？誰誰誰誰誰？今なんか紛れてたぞ今。え？え？誰や？今だ。あ、甘月また死ぬ。初動詞。初動詞多くね？今の感じだとスタヌーさんが食ったに見えたっすけどね。前なんかそう見えたな。ね。あ、やっ。マジで怒ってた？それは投票でいいんじゃない？投票で。え、俺吉永っぽく見えたんだけど。え？え？俺ちょっと右に外れてたよ。見てなかった俺全然。俺普通に最後まで最後ギリギリまで左助け合ってたんだけど、葉っぱいるっすよ俺。葉っぱ。葉っぱ。俺も葉っぱいるから。葉っぱ。え、ちなみに食べた時になんかずれるみたいなって今どうなってます？あるそれ。何それ？え、その死体自体はその左で固まってたとこで起きたんですか事件？そうそうそう。そうっすね。いきなりブチャって。要は O2 ってことですよね。何人いたんですか？そう、オーツ、オーツ。いや、めちゃくちゃいた。めちゃ、ほぼめちゃいた。でも、ほぼ吉生さんと関さん両方釣ったらさ、とりあえず片方釣れるんでしょ？確かに。確かに。え、左側めっちゃいたよね、でも。うん。左側めちゃくちゃいた。目撃者いたんでしょ？目撃者いるんでしょ？俺も左側いたけど、その、やられた瞬間見てないんだよね。俺ナビゲーションにいたんだよね、最後。見た人いないですか？俺以外。目撃者が全然見てない。ちょっとわからんな。見た。ちょ、マジで俺潔白だから。俺は多分吉永さんだと思う。俺もでも。え、だって、ちょっとそれはさっきの前科のあれじゃないですか。最初にスタムさん疑ったって誰だよこれ。いや、これちょっとカバーが出てきてんの逆に俺黒く見えちゃうけどな。え、ソラルさんはどこにいたんすか？ソラルさん、え、俺も近くにで葉っぱ入れてた。葉っぱ入れてたけど俺疑われないように結構ちょっと位置ずらして入れてた。ああ、どういうこと？どういうこと？そのタスク、タスクやってたよ、タスクやってたよ。え、タスクやらなかったあれ見れんの？いや、なんかね、見れない見れない。俺が見てた感じ、スタヌーさんが右にスパーって走って最後は行った。リオ先生ちょっと、リオ先生絶対ちょっと本当許してください。あれ、違う違う。監視して。リオ先生マジで怪しいこれ。俺が待って待って、でも。俺監視して誰か。あのさ、ちょっと離れたところから見てた人って誰？いや、俺ちょっと離れて。離れては見てない。もうね、物理7人ぐらいだから分かんないね、それは。マジこれ俺だから事実無根ですよ。マジでこれ監視してたよ。マイクが上手かったからな、それは。監視者、ほんとに。ほんとに監視者。じゃあ監視役。じゃあ、俺監視しますわ。俺監視します。いや、なんか白く見えてきたな、スタノ。頑張るから、俺。マジ頑張る。ほんと監視して。パッション、やばい。パッションしかないよ。誰か一人入れてるぞ。誰か入れてるぞ。これ、俺は白く見えた気がすんな。リモール先生っすよ、絶対これ。何入ってるんすよ。おかしいだろ。怖い怖い怖い。やば。え、ちょっと待てよ。打足さんはないやろ。え、リモ、いや、関さん怖えな。いや、関さん絶対に嫌や。この人の周りに、吉生も怖いんよな。ソラルさん、吉生、関さん。モコセンは多分大丈夫。モコさんは多分いける。多分ね。ちょ、ほんまに俺の食ったの、こと食ったらほんましばくぞ。ちょ、ほんまにあかんで。ちょ、マジで食わんといてくれ。ちょ、ほんまにあかん。ちょ、俺の周り誰か、頼む。絶対追って。はい、追われて。よしよし。やばい、一人になっちゃったよ。ちょっと。ちょ、一人ほんまに嫌。よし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 。みんないる、みんないる。はい、終われ。よしよしよし。行こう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 。よしよし。もこうさんの近くにいる。いや、ちょっと、赤。もう関さんマジ怖い。ちょっと、ほんま、ソラルさんも怖いんよな。ちょっと、よしよしよし。ここ大丈夫大丈夫。
保管庫に2枚いる。保管庫に2枚いる。これやろう、てめえ。いや、保管庫に2枚いたけど、まだ死んでないのか。ちょっと、ショナルさんと2人になったって、だる。いや、これ誰なんやろうな。ちょっと。あ、終わった。あ、いいね、いいね、いいね。あ、ここはまだ。あ、ここはいける。ちょっと、何し。え？ちょっと待って、誰だよ。ちょっと待って。え？え、目の前で死んだぞ。いや、俺ね、ちなみに見えんかったよ、ね。後ろの方の人教えてほしい。え、マジで、マジで見えなかった。俺、通報ボタンが。え、わかんない。これ？マジで話？え、マジで見えなかった。この殺し方やってる人じゃないの？え、固まってるところまた殺されたの？どこで死んでた？多分セキュリティチョークだよね、今の。セキュリティだった。そうですね、セキュリティとリアクト。セキュリティとリアクトは、下の通路？通路のとこっすね。でも、団子状態で切るだったんか。あー。いや、もうなんか、関さん、どこいた？今、通路なかったっすか？いや、関さんも通路。いた。え、もうほぼ全員通路っすよ。俺もいた。俺もいた。のとこいました。ちょっと待って、やられてんのリモール先生かよ。俺リモール先生ずっと俺のことついてきてて、俺狙われてると思って逃げてたんだよね。めんどくさくなっちゃったんすね、関さん。リモール先生のこと。いやそれやったら。やったな。ちょっと待って、これさ、俺は俺これリモール先生が死んだら俺疑われたらなと今思ったんだけど。うん。これを狙って起動する可能性もあるよね。同情誘い。全然あるそれは。これさ、うん、はい、こんな負けた状態でキル取るのやってる人っすよ。やってるよ俺できないよこんな手慣れた反応俺じゃないからね言っとくけどでも俺のこと通報しましたよ死んだ瞬間見た人いないんですよ知ってた、死んだ瞬間見た人いないんですよいや死んだ見えのかな誰も見てないのかこれ多分カメラ押した瞬間にいや死んだ瞬間見たけどマジでわからなかった着いた瞬間だと思うあのリモネセと俺が遅れて入ったんでそこは結構後入りしました僕らは2人で死んだ瞬間見たの吉永さんだけっすか？え、俺見てないっす。え、今見たって言いました。え、じゃあ俺見てないって言ったんす。あ、俺は見たけどわからんかった。そう。え、てか誰が通報したんすかこれ？もうそもそも。あ、俺ですね。俺だけど右下にボタン出たけど、見えなかった。俺も出た。ちなみに俺も出た。あ、俺もそんな感じだね。みんないたんだ。みんないたんだ。マジでみんないた。リアクターとセキュリティのセキュリティ寄りの廊下ぐらいで死んだっす。え、ここ何このセキュリティリアクター付近にいなかった人逆にいないの？あ、いないんだ。いや、多分全員いたっすね。多分緊急あったしね。緊急あったしね。やば。あ、そうか。でもちなみに緊急解除したのは俺と多速さんだよ。最速で。あ、そうっすね。そう。俺ボドカさんに追いかけられててボドカさんに殺されるかなと思ったら、そう、繁盛多速さんがやってる。俺ら終わった後にごっそり入ってきたんだよね。うん、ですね。で、俺死んだタイミングはね、モニター見てたよ。まあ一旦スキップで、スキップをします。スキップしたよ。はい。ちょっとこれ犯行がやばいな。やばい。あれ？誰か入れてるの？誰か通報してない？あれ？えぐいって。普通に絶対。いやー見とけよかったな、ちょっともうちょいちゃんと。やったわ、完全に。怖っ。え、ちょっと待って、繁盛さんは無事。繁盛打足の線はないと思う。繁盛打足の線はないから、この二人に、ちょっとほんまにあかんで。え、ちょ、ほんまに怖い、ほんまに怖い。繁盛打足についていけばなんとかなるはず。え、ちょ、ほんまに。酸素ルームじゃないの？これ原子炉か。原子炉やな。いや、このメンバーは硬いぞ。繁盛、ボドカ、関さん、吉生、大治さん。え、これどこなん？あ、終わった。ちょっとタスクやるか、これ。これ長いんよな。あれ？もう、やめよう。やめるわ。みんなに頑張ってもらおう、これ。吉生、打足、大治、エスヌーブ、モコ。よし。あ、やばい、みんなとまたはぐれちゃったよ。これ何？これ何？あ、違うわ。やりに行かなあかんのか。これは？原子炉？え？ボドカやったな、お前。お前、マジで
お前覚えとけよ、マジで。え、これ絶対にヨシナバス。いや、絶対にボドカだから。いや、俺、いや、俺、いや、俺ね、あ、ちょっといいっすか、はい、あの、メッドベイに行ったんすよ。で、あの、メッドベイで、なんか変な、UFO の台座みたいのがあって、で、台座でやろうとしたけど、なんかそこでビー、ビーってなり始めて、あれ、なんかできねえと思って、で、戻ろうとしたんですよね。はいはい。で、そしたら、緑色の死体、ソラルさんの死体があったんですよ。うん。で、ヨシナマとそこでちょうど勝ち合って同タイミングで見つけたんですよね。うん。で、先に発言されるのちょっとあれだな。え、ちょっと待って。やっぱそこはもうフェアに見ていこうよ。はい、で、そうですね。で、まあまあ、通報しようとしたら、先に通報されて、先手で吉縄が、ボドカがやったって言ったんですよ。いや、俺、メッドベイじゃなくて、アッパーエンジンからみんなと一緒にカフェテリア行ってて、なんかボドカが後ろ戻ったんですよね。えと思って、これボドカ怪しいだろうと思って、ちょっと見たら、飛んでた首がソラルさんの。ちなみに、最後メッドベイ行ったのは、2人だけですか、吉縄さんと。あ、僕、メッドベイ行ってないです。アッパーエンジンからカフェテリアに移動してました。俺メドベイで見つけたんじゃないの？いや違うっす。メドベイ上の通路っすね。ああ、なるほど。通路にあって、俺メドベイ多分みんなとごちゃごちゃしてて、でも自分のタスクがあって、その前にタスクできなくて、やめたんですよ。クリアできなくて。だからメドベイやらないとって思って行ったけど、ビービーってなり始めたから、あ、緊急タスクしないとって思って戻ったら、死体があったんですよ。いや、タスククリアできないことなんてないでしょ。つかメッドベイあった、だって。ちなみに俺最後の最後にメッドベイに木工先生が言ったの俺見てるんですよ。うん。でもそこの上の通路ですよね。上の通路ですね。この辺におったはず。でもちょっとはぐれつつでって感じだった。でも俺も緊急押しに行きました。いや、緊急ついてきてないんですよ。俺が前に走ってて、すぐ後ろに木工先生。でも、俺も途中まで、確かに固まってたっす。木工先生、大地さん、繁盛さん、吉生、はい、で、僕、はい、とかで。カメラで見てたら、吉生さんが一回来て戻って、通報してましたね。じゃあこれ、吉生さん。いや、いや、ちょっと待って、この二人やろ。戻った瞬間にボドカ。でもこのラインだったら、なんでいつもギリギリ大丈夫言ったんですか？確かに、なんか遅くないですか、言うの。言うの遅いの？ちょっと遅い、ちょっと怪しい、これ。組んでる？なんか怪しい。いや、これ、絶対打足さんや。いや、もうこれ、俺、ちょっと押しに行くわ。これ押していいよな。これ押していいよな。これ絶対押した方がいいよな。早く。え、これやらなあかんやん。だるいって。ちょっと、どこ？え、どこにあんのこれ。もうだるい、原因しろやって。え、これ？よし。ああ。いや、ナイス。復唱。ナイス、惜しい。で、打足さん、どういうことですか？え、打足さん、カメラで見てたのを、その吉山くんのパッションをひとしきり聞いた後に見てたよって言いたかったんです、はい、いや、それは言ったら怪しすぎるでしょ。ちょっと打足さん、いや、ちょっと待って。これだって兄貴別にメドベイ側にいなかったから、普通に吉山さんと、うん、俺関係ないから、その撮影には大岡さんで対立してるから、そっちの話した方がいいと思う。ああ、え、でも、ね、で、うん、はいはいはい、でその二人が疑われてるじゃないですか。はい、でなんか一番最初の殺人に戻ると、俺とソラルが、ね、吉永を殺したって見てるんですよね、一応。あ、まあ確かに報告はしてる、ね。でその位置で多分やれないんですよ、多分ボドカさんは。はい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 、そうですね。なんで俺は吉永なんじゃないかなってちょっと思ってるって感じ。ちょっと待ってよ。いやもう俺とちょっと吉永ぶっくんぽいな。いや俺目線はマジで吉永っすね。なんかもう疑いかけられてクソ気悪いんで。絶対吉永っすね。やばい、ぶっ切れてるやん。でも白同士で戦ってるんだから。いや、そう、白同士で戦ってる可能性もあるんですよ。いやいや、なんか年長者の言うことを信じなさいって。いや。なんだから。いやでも。やってるとこは見てないけど、死体が近くにあったって話なのか。そうですね。僕と吉永の近くにあって二人が対立してるけど、僕と吉永白っていう線たどると、さっき太地さんが言ってたなんか木工先生がみたいな。そうだよね。っていう話もあるから。で、そうですよね。
これでも例えば打足さんとスタヌさんとかでライン繋がったらもう一人釣られてボドカ吉野山どっちも白で釣られてってなったらもうパワープレイで負けじゃないですかこれ。なんで俺ずっと黙ってたのなんでかき乱すの。関さんあんま関係なくないですか。いや俺は最初からあるからもう一人鬼って言ってるから吉野山とモコ戦っぽいな。ちょっと待ってよ。なんでそうなんだ。ちなみに俺はもうそれもちょっと早い。俺は見てるから毎回吉野山君に入れるからね。見てるってそれはやばい。ダソクさんでもこれ投票俺はカメラで見てたっていう話だから。殺したんですか。でもこれ投票しなきゃっすよねこの状態で絶対。殺したら見たってことですよねダソクさん。そうそうそう。見ただろ。見たになったら通り過ぎて戻って立ち止まってる時。いやでも見たのに俺の擁護しなかったら怪しいですよ。確かに。ちょっと最後まで話聞くから分かんない。ニヤニヤちゃんと話聞きたかった。いやでも、夏さん、本当にこういうのがあるから多分ガチだぞ。これちょっと分からん。それ、ハートだと。マジで分からん、俺はこれ。あ。さようなら。さようなら。おかしいな。めちゃめちゃ白だろ。マジで、ちょっと待てよ。吉生白と A。ちょっと待て。繁盛さんについていく。これは。タイジさん、繁盛さんは絶対白。で、タイジさんが言ってた、モコ戦怪しい説はマジである。だから俺はタイジさんについていく。タイジさんについていけば、大丈夫。絶対大丈夫。あ、もうこれ、うざいわ、マジで。よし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 。これ原因白いかなあかんないけ。これ原因白やな。カブエンジン。よしよしよし。これやめよう。これ俺。あれ僕が発見したんですけど、あのリアクターの下です、本当に。そうですね、下ですね。リアクターの下。先生、いましたよね、下に。俺、いたね。いて、で、タイさんが、なんか2人ぐらいで来て、その人にタイさんが普通にサクッと殺されて。あ、なるほど。俺ね。カメラでね、モコさんとダソクさんが一緒に動いてるの見てたけどね。うん。で、リアクターちなみに上やってたら俺だね。いつの例見てた、それ一回見てた。リアクター解除の30秒ぐらい前かな。30秒ぐらい前か。いつの例見てた。俺としても完全にモコ先生ですね、これ。いや俺も。さっき言ってた吉山モコ。もう一人だった人、誰あれ。タイさんと一緒に動いてたんでしょ、誰。あ、俺っす。俺っすね。あ、じゃあ、どっちかじゃ。どっちかがサクッそれが見れる。どっちか。どっちかでどっちもの可能性ある。ってなったら俺つかしたら負けんだろこれ。いやもう苦しいですね。苦しそう。まあそうなるよね。そうなるよね。そうなるよね。いやモコ先生ですよね。まあやってるのは見てないけど。やっぱ負け。俺つったら負けますとりあえず。負けはしないでしょ。だから先に負けはしないですね。確かに。もうその発言の時点で結構来るもん。だってこれいや違うでおかしい。だから負けるんですよ。だって俺をスタジアムで 2-2 になってとそこでもうゲームするってなんですよ。今だから人狼がまだ2人残ってるから。だって吉生が人狼やった可能性もあるじゃないですか。そう、ね、あそのだからあなるほど。あじゃあボドカさんか。ええなんで。いや多分じゃあボドカさん鬼だこれ。えどういうこと。吉生君の白っていう目線がまだない時点で。えだってみんなで投票で吉永じゃあ黒かって入れたから俺は黒の線で言ってるんですけど。いやいやいや絶対違う。うわこれはボドカさん入れないと。うわえぐいわこの人。うわこれえぐいわマジでやってんな。いやもうこれはそれか一回パッセントこれも。いやもうあこれ負け。もういやもうさっきの証言もこれ負け負け終わった。いやなからこれでもあもうボドカさんに負け。納得させてよ。納得できなかったな。納得できないな。ああ。
ナイスナイスナイス。歌い手狩りやめてくださいよ、本当に。歌い手狩り講座されたじゃん。めっちゃすぐ死ぬじゃん、松木。一人になっちゃダメだよ。違う、重なってたんすよ、僕。え、でも、あの重なってキルすんのめっちゃうまかったけど。吉沢さん、上手すぎっすよ。吉沢さん、吉沢さん、吉沢さん3キルしてるよね、多分。え、やっぱよし、え、あれ、吉沢とモコウさんすよね。そうそうそう、まあそうですよね。俺はね、リモナさんしか殺してないね。そうそう、俺なんかカードあのうまくいかなくて、リアクターのあのサボタージュ入ってロアエンジンの方からうわーっつって待ってーって言ったら、いきなり大会社にもこう先生に挨拶された画面にバーンって。やばいよあれ。すげえな、普通にうめえな。うますぎた。うまいんだけど。ビビったっすマジで。ちょっとさぁ、こういう感じなんすか今日。エペ祭りもなんか激しかったのにさ、祭りっていうか祭りっていうかね、祭りっていうか、そうそうそう、競技勢かこれ、競技勢、競技勢、アボ競技勢なんだ、こっちでもガチかよ。真面目にやらしてよ、真面目にやるなよ、真面目にやるなよ、つらみつらみやってってんだもんな。リモート証明していきます。すみません。すみません。はーい。はーい。はーい。吉永さん、うまいわ。うまい。マジでうまいわ。初めては嘘。初めては嘘だね。いや、初めて感じですよ。そっから人狼始まってたかもしれない。確かにな。やっぱ人狼でノウハウがあるから、もしかしたらなんかできるのかもしれないな。確かに。うまいね。マジでうまいわ。じゃあやりますか。はい。はい。待って待って、トイレ待たないの？あ、トイレ。誰がトイレだった？あ、やば、スタナさん、あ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 、じゃあ、じゃあ待ってて、待ってて、待っとこ、待っとこ、動かずに、来たら、来たらミュートしよう、来たらミュートしよう、オッケーです、オッケーです。配信者トイレ早いから大丈夫や。確かに、確かに、みんな手洗わないから。そう、え、そうなんだよ。マジ？そうですね、確かに。手洗ったし、ないよ絶対。手洗わないですね、絶対に。絶対に。何があっても。洗うときは洗うの。でも気力いるタイムあるから。あ、ないのか。最初なかったっけ。あるあるけど、まあ10秒ぐらい。あ、ちょっと大丈夫ですよ、大丈夫ですよ、まだまだみんな喋ってたのに。あ、大丈夫なんで。じゃあミュートミュートにします。はーい。はい。よし、来たわ。もうこれどうしよう、俺マジでわかんねえ。とりあえず一人で固まってるって絶対殺す、マジで。これどうしよう。いや俺、いやもうわからんから、みんなと一緒にいとこ、とりあえず。え、ちょっとリモーネ先生にはクソ申し訳ないんやけど。あ、いいねいいね。ちょっと遅いって。え、これマジでキルするタイミングわかんねえ。終わった。セキュリティ、あ、違うわこれ。いや俺もううろちょろうろちょろしすぎてるわな。あ、ここってある？ここってある？え、もうほんまにわからへん。え、ちょっと俺やばいってこれ。おい、これどうすりゃいいね。おい、これ分からへん。やば、俺食えへん。ちょっとこれ、いや、みんなと一緒に行こう。これどうすんの？どこや、これ。もうこれ、ソラルさん食おう。ムカつくから食うわ。しんどき、セキュリティで、セキュリティで歌歌っといてくれ、ソラルさん。あ、ここじゃないわ。管理室行こう。いや、いい感じでバレてへん。
完了したタスクの合計ってなんなん。いや、これはみんなで移動してたみたいな感じにしよう。いや、これで見てるふりするわ。これで見てるふりしよう。うわ、歌い手すぐ殺されんな。ほんまや。あれあれはやな。ラフォクさんか、押したの。あ、俺が通報したんだけど。どこを押すか。セキュリティで死んでた。セキュリティ、セキュリティ、あ、確かに、ソラルさん、確かに見られてたな。やべえ、俺、あれだ、やれ。見てんなっていうの分かって殺しに来て殺された感じだろうな、これ。あー、確かに。じゃあ最初の説明で言ってた感じの、あ、見てたらやられるみたいな。だからこれで一応だから見てよかったなって感じだな。見すぎるとこうなるんだよな。そうなんですね。一応カメラ光ってるの俺も確認してるんで、多分そこにいたんでしょうね。うん、でもそれ多分ね、死後3日ぐらい経過してたね、あれね。腐敗してんの。そんなに腐乱したいか。ちょっと腐りかけてたかな、今のは。相当言ってんな、じゃあ。これ定年直したのって繁盛さんすか。あ、俺ですね、一番最初に行って直して、よかったよかった。 O2 の右も俺が O2 も直してたの見たのよ俺。結構まあ村のためにやってるかなっていう、村のようにしてた。これも繁盛くんはちょいちょいなんかあのアドミン見てるなとか、そういうなんか白っぽい動きしてた。白っぽいっすね。白っぽくしてた感じは。白っぽくしてた。あれ白っぽくしてた。まあなんか俺になすりつけてこういうのする体重が一番怪しいかな。いや何か他の人がやってたら、だって繁盛以外で発言されちゃうから、これ繁盛完全に白いってことですよね。あっ、いや、そんなに白いなんか白いムーブはしてるって感じ。まあ、白っぽい完全にではないんじゃないですか。 100% ではないよ、全然。なんか、それが聞こえるぐらい。いや、でもセキュリティの方にいた人って誰もいないの。見てないな。いや、終盤は言ってたけど、最後の方は完全に見に行った。全く言ってないっす。いや、でも最初の方で、なんかリアクターにサボタージュ入った時に、あの直後かな。その時に監視カメラ確かにちょっと赤く光ったかも。はい。そう、ソラルさんが見てたの俺確認してるんだよね。じゃあもう本当に3日は経過してんな、死後。リアクターの時ソラルさん解除してましたよ、上で。あ、本当ですか？ 100% してましたよ。あ、そうですね。リアクターの時は僕下でソラルさん上でした。あー、じゃあ別の人が見てたのかな、うん、その時。ああ、そっか。ってことはあれか、確か監視カメラ行ったのか。うん、行ってたと思う。うん、いや、リモーネかな。なんでよ。間を取って、そうでしょ。間を取って、リモーネ先生が。なんでよ。こことここの間で俺になる。歌いて、だって歌いてゴールしてる人だから。もうリモーネローラー。解熱させようとしてる人だから。これからローラーか、ほんとに。リモーネローラー。リモネローラーしよ、リモネローラー。スキップしますから。なんだよ、そのローラーは。リモーネ先生、怪しいな。よし、よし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 。多分、バレてない。いや、俺、吉縄と一緒にいたってずっと言えんねん。だから、この後はもうリモーネ先生と動こう。いや、これ、リモーネ先生と動いていいと思うねんな、俺。いや、これどうするかやな、マジで。いや、もう、繁盛さん殺したんよな。この人を殺すことによって、すべてが変わる。いや、もうこれで一回原子炉つっといて、いや、この間に俺が殺したいんよな、多分。もう俺これ関さんと一緒にね。うわっ、ちょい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 、はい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 、やばいやばいやばい、これ先生、繁盛、繁盛さんか。先生じゃないの今。いや、今のさ、あの、解除しないで戻ってきたやつ一人いなかった。上行ったのよ、俺。はいはいはい、上目指してきた人、俺と誰？解除しないで戻ってきた。僕解除した。僕解除した。あ、なんか行ったのに解除されてなくて、上から来たのに。その。俺サボタージュバーつって上走ってってさ。うん、上いたの誰？とりあえず。俺いた。俺リアクターの下っす。俺も下っすね。リアクターの上。レポートを押すボタン出たからとっさに押した。でもなんか4人ぐらいいた、そこに。うん。そう、4人ぐらい重なってたんですよね。でも僕視点は、なんか自分がリアクターのやつをやって、どいたら、うん、あの、青い
キャラの前に緑の死体があったっていう状態。青いなく？まあリモネ先生。まあ水色で水色。いやでも俺分かんなかったんだよな。俺も押そうと思ったらぐしゃってなったから。そっか分かった。繁盛くんが上から下に来てる瞬間に死んだのかな。あれ同時に押さなきゃいけないから多分し、ね、下いないのかなと思って見に行ったのかもしれない。見に行った可能性はある。ボドカ対実際で死ぬは下いましたね。重なってくると俺にもね天月の、うん、俺にもね天月の3人の1人ってことになるよね。そうそう、そうですね。天月さんは天月くん1個だけ証言あって、はい、俺暗い時に天月さんすれ違ったんですけど、うん、たまたま多分視界の通り方で天月さんちょっと見えたんだけど、白い体が、うん、暗闇でも俺の方来なかったんだよ。俺めっちゃ孤立してたのに、解除向かったんだよ、ね、だから俺、はいはいはい、一応言っとくと天月さん大丈夫かなとは思って動いてた。ああそれ全く一緒です。俺もだから天月さんめちゃくちゃ白っぽい動きに見えて、でスタンさんもちょいちょいなんか同じようなルート辿って行ってたんで、うん、あのこの2人めちゃくちゃ白目で見てます、うん、え、モコさん俺と一緒にいた。いや、それすれ違うシーンがあった。俺から甘くてたの、後ろ歩いて。はい、分かった。重なってたのって誰なんですか、うん、俺と甘月、リモーナはちょっと後ろだった。繁盛さん、で、田作さん見てたのかな。死んだ瞬間は見てない。あいや、あの、リアクターの下で、あの、2人いたんですけど、なんかさっき3人いましたよね、誰か行ってる、リアクターの下行ってるって。僕と誰ですか、モノカと、うん、と、セッキさん。え、なんか2人だった気がする。3人もいなかった気がする。いや、確実に3人。いや、確実に3人いたよ。確実に3人。絶対3人だ。人見てねーなー。超やばれた。やばい。なんだよ、これ。いやー。ちょ、僕もう一回押します。はーい。はーい。そうか、これミュートしなあかんのか。ちょっと待ってよ、リモーネ先生がワンチャンこれ釣られんのよな。釣られたって言わないよな。12秒か。あ、終わった。あ、これ押すやろ。いや、押す前に一人ぶっ殺したい。はい、はい、まあ、はいはい、僕からしたら、まあ本当に重なってたのが先生と、まあ、はい、田作さんは僕離れてるように見えたんですけど、うん、まあ、なんかローラーしてもらってもいいかなって。みんな重なってるように見えたからな、うん、まあでも上に絶対その4人くらい、4人だからね、はい、まあ、うん、いや多分俺3人の中の1人でいいと思うんだよね、うんうん、他にいなかったもん、うん、ローラーしてもらってもいいです。そうそう、ね、まあ余裕あるから割と、まあ、確かに確かに、まだ2人しかキルされてないから、うん、うん、まあ確かに。え、だ、まあ、誰やればいいんですか、これ。まあリモーネからでいいと思うけどね。ええー、まあ、あの、じゃあ結構絶対水白出てるんで、じゃあアマちゃんも頼むよ、ほんとに。まあ、いいんですけど、白結構見てもらってるんで、全然ついてきてもらえれば多分大丈夫だと思う。いや、まあまあ、それはこれでもいいけど。するのはまだ俺反対。あれも、ああ、でも、アマツキも怪しく見えてきたな。なんでだよ。じゃあやりたいだけだろ。最初にめっちゃ言われたからな。俺視点だとちょっとアマちゃん怪しいかなって。俺見てないからさ、その、暗がりで噛まれなかったとか、全然見てないから。あ、まあまあ、暗がりで、暗がりでは絶対紙にくるもんなんですか、もうそもそも。いや、じゃあ全然ある。いや、その白って思わせたいがために噛まないとかね、あえてね。全然あるから。まあね、まあ確かに。そうそうそう。まあまあ、味方につけるためにね。これ見た方がいいのかな、スルーしてみたいな。あ、でも僕もう使っちゃってるんで、これ投票。うん。僕釣るのでも全然いいんですけど、だったら絶対リモーネ先生は釣ってほしいです。まあまあ、俺も最悪それでもいい。うん。けど、じゃあ絶対釣ってほしいわ。じゃあ怖すぎる、さすがに。俺位置関係で言ったら、うんうん、その天月の方が怪しいと思ってるんだけど、うん、なんかリモーネ殺したいなって気持ち。もうそれ、もうそれ、口の中来るか分かんない。それ市場挟んでないですか。市場しか挟んでないでしょ今の。なんか気になるんだよな。サブスクライブしたのに、ね、おかしくねえか、おい。スパチャ俺の配信で。ここまで来ると逆に怪しくないな、ダソクさん。もうなんか。まあ、確かに、すがすがしい感じがする。すっきりしとるもん。怪しいんだよな。これ、じゃあ、まあ、ロラでいいんじゃないしっかりこれは。どっちかにはいそうって感じなんでしょう。
重なってたから、まあ、絶対に3人の重なってたそこに絶対いた、うん、いたいたいた、一応白僕見てもらってるんで僕ベタ付きしてもらって先生釣ってもらうのがいいかなとは思います。いやでも釣るなら俺ローラの方がいいかな、なんかどっちかわかんないから、ね、欲しいわ、うん、あ、いいですよ、どっちでもいいですよ、じゃあ入れた方がいい、入れた方がいいですこれ。じゃあ一応俺、まあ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 先生、まあ、入れときます。じゃあ先生、じゃあまあじゃあ。すまんな、はい、すまんなりもね。先生のことは好きだよ。先生のことは好きだよ。先生のこと大好きだからね。じゃあな。一緒に一緒のチーズ。おい、許さない。よし、もうもう知らん、もう食うぞ。マジで食うぞ。ちょほんまに、え、マジどうしよう。助けるもクソもなかった、もうヌーブすぎて。自分が悔しい。ほんまに。もうここで見てるふりしてカフェに一人いるだろ。保管庫今一人。で見てるふり。でオッケー。で19秒だろ。だから19秒なんかしなあかんねん俺。はい。はい。クリスター。一応さっきローラーするって話だったんで一応ああそうかそうかそうかああそうかああなるほど、びっくりした。どうします、え寿司、えこれ寿司さんを釣るって感じですか、でえって話だったじゃないですか、ああ、うん、確かに、だからもうじゃあ逆に完成しちゃうみたいなことね、いいの、話的になんか天月さん俺はまあ白っぽい感じはするけど、いやーいや俺めっちゃ俺は白やと思う、俺ちょっと反対だな、うん、思うつもりの気がするな、うんうん、誰かの踊らされてる、えでもどっちかは釣れるわけでしょこれ、確かにどっちかは釣れる気はする、1,2,3,4,5,6,7,6 これ、うん、あ僕に2票入ってたんですけど誰かが入れてる、6対1でしょになるな、これになるっすよね、そうっすよね、そうだから安全策だったら俺ここ釣った方がいい、うん、俺もリモンデ先生がそもそもなんか真っ黒には全然見えなくて、うん、天月さんも当然白いんですけど安定取るんだったら多分これローラした方がいいと思う、まあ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 ゲーム的にはね、まあまあゲーム的にはまあまあそうですね、まあまあまあそうだけど、なんかもうちょっともうちょっともうちょっと長くゲームはさせてあげたいなって気持ちもあるんだけど、どっちなどっちな、いやなんかね、うん、俺一番だってリモーネより天月も疑ってるから最初から言ってる、俺も今電気操作してる時ダソクさんの殺気がやばかったんだよな後ろに。いやいやいや、こ違う、アマツキがアマツキが先に先行してて怖いからちょっと遅めにしたらスタンドと合流してスタンドと一緒に行った感じ。絶対今あと3秒ぐらいでクリック連打してたっすよダソクさん。マジで殺気やばかったもん今。急に、急にこっちにヘイト向けるのお前怪しいな。いやダソクさん怪しいもん最初から。あれてか上にいる奴ら全員怪しくないですかそれなら。だから俺だって天月俺怪しいって言ってた時にスタルがその白の証言をしてきたからもうこれラインあるかもしれないっていうのは、あ寿司さん、まあ、寿司さん関さんラインも考えられるのか、そうなると、絶対白、まあ、ちなみになんですけど言ってなかったんですけどリアクターであの一応もこ先生と関さんが結構長いあのタスク、うん、白角タスクなんかわかんないですけどやってるのは見てましたずっと、あれも俺もいたの、なんか最初の時あいます、そう、大地さんもいた、大地さんもいた、俺もいたの最初だよね、うん、一番最初っす、 いただけじゃん、それいただけ、ワンちゃん、いや、これロナスとこいい気がする、俺、寿司さんに入れます、あ、俺も寿司さんに入れます、はい、はい、よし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 、これで俺ワンチャン太一さんになすりつけるわ、なんであんなに、いやもう釣りに行くのが必死に見えすぎたって感じで太一さんかワンチャン打足さんになすりつけ、ワンチャンあるかなとは思ってる、みんなで固まってるふりしないとな、え待って、俺何もしてへんて、え俺なんか押した、え俺何も押してへんで、え何も押してないのこれなるの、いやこれ絶対やめた方がいい、これ絶対やめた方がいい、あれちょっと待てよ、どうしようマジで、いやちょっとこの打足スタイリッシュヌーブを釣るムーブにすんのか、いやどうしようマジで、
タイジさんを残しとかなあかんやろ。いやいや、俺ここやってるふりしよう。相方が押せんのか。なるほどね。OK。よし、やってるふりして。で、O2 に行かせて、こっちにいた。いや、タイジさん、そっちか。ちょっと待てよ。もうマジでわからへん。クソイライラするんやけど。やばいってこれ。マジどうしようこれ。いやこれマジどうしたらいいのかわからへん。これでこうしてで自分で解除するわ。これよしよし、オッケーオッケーオッケー。いやマジわからん。もうどうしたらいいんこれ。こっちじゃないわ。ね、あかんわ。もう終わった俺これ。うふぅ。誰誰誰が、はい、ストレージのですね、右の通路で見つけました。ストレージの右のコミュニケーションなんだけど、そうですね、コミュニケーションの右のストレージ側って感じですね。え、俺そこいたけど、俺ちょうど左下にいたわ。ストレージの噛んでないわ。俺はタイジさんとストレージで会って上に行ったかな。いやそうなんですよ、なんか俺の目線ボドカさんがストレージの割と右側から来てたんですよ。でも何してたのかなと思って、タイジさん僕もナビゲーション一緒にいましたよね、途中まで。俺オー、俺オーナビゲーション。あーいいっすよ。ナビゲーションいませんでした。ナビゲーション、でもナビゲーション、タイジさんな、え途中タイジさん一人でいて、まあ、中盤以降ぐらいはいたかもしれないけど、最終的には僕アドミニにいましたよ。あ、そうですね、僕もコミュニケーションの上にいたんで最終的にはそうっすけど、だから噛んでこないんだと思ったんですよ。うーん、ボドカさん下、はいはいはい、見えなかったんですか、ストレージの右にいて。ストレージの右から、いやなんか俺ストレージの右の方から来て、でコミュニケーションあたりで関さんの前走ってたんですよ、うんうん、でそれでそのままタイジさんと合流したんで俺は見えてないんですよね、もうそもそも、うん、そのタイジさん、俺の視点だったらもうボドカさんが芝居たとしか思えないだからストレージの右にもう死体が転がってたから、うん、でも俺の、それ。俺一人で行動してることめっちゃ多くない？俺もそうなんだけどさ。いや、だから俺それで吉生と一緒に割と近くにいることが多かった。まあ確かに噛まればしなかった。で、うん。まあ後ろに吉生がいたぐらいなんすよね、見てんの。だから、いや、これ芝居てんな、絶対、ボドカさん。いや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 。芝居たでしょ、これは。いや、逆にじゃあ、俺、その、スタヌ、関さんが来て、タイジさんが噛んでみたいなのないんすか？あ、まあ、それも、まあ、可能性としては、ね。いや、そう。いや、だから、俺目線、俺が白、見てなきゃおかしいからね、俺が白目線ですよ。いや、俺、だから、関さんと離れてたんですよ。うん。だから、俺が先にストレージ行って合流したみたいな感じなんですよ。タイジさんと。ね、だから、その後に、一回スキップで行きましょう。一回スキップ、オッケーです、オッケーです。うん。これミュートでお願いします。あくそ、このゲームクソむずいやんけ。お前鬼側むずすぎやって。
どうすんねんお前これ。くっそ、やっぱ太一さん、いやこれもう太一さん鬼なすりつけやな。で、太一さんが、あの、二人釣りをかばってたって言うわ。あ、そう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 。はい、僕が吉永が押しました。はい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 。おーい。はいはい。いや、これ俺目線、もうボドカさんがスタンさんのこと縛ってたんで。でそもそもだってスタンさんの死体がだってストレージの右にあったわけだから、そのボドカさんが見えなくなるっていうのがおかしいんですよ。うん、え、違うじゃないですか。え、だってその前になんか、うん、ドアロックみたいなのされてたじゃないですか。で、そのロックされてる間に、関さんが、コミュニケーションかなあたりに、だから最初に言った通りコミュニケーションみたいなところにいたんですよ。で、そのまま僕がストレージ開いた瞬間出てって、うん、で、タイジさんと合流したんですよね。で、その後、タイジさんが噛んでるかもしれないですが、僕そのまま、アドミン入らずにカフェの方に行ったんですよ。だから、だからそこで上から打足さんが降りてきて、うん、で、タイジさんが通報したって感じなんですよ。で、疑われてる僕目線なんですけど、うん、あの、二人釣りしようって、ロール？ローラー？ローラー？ローラーをしようってなった時に、はいはいはい、リモーネ先生とその寿司さんのやつを、うん、めちゃめちゃ絶対にやろうって言い続けたのってタイジさんなんですよ。そうだ、そうっすね。そう、そうだね。で、だから、まあ、自然じゃないというか。でもちょっと待って、ボドカさんマジで見えてないのかな。そう、ドアロックされてって言った時ってストレージに側にいたんですか。僕はストレージ側で、あの壁張り付けですぐ出れるようにしたんですよ。で、関さんはうろちょろうろちょろしてて行ったり来たり行ったり来たりだったんですよ。いや、ワンちゃん見えてない。え、ワンちゃん見えて、ボドカさん見えなかった本当に。え、見えてないです、見えてないです。え、見えてないです、見えてないです。確かにね、ドア閉まってると見えないかもしれない下で。ああ、ドア閉まってる、ドア閉まってるかどうか見えてないから、ストレージ側の扉、うん、ちょっと俺先に言っとくと、僕あのね、あの何だっけ、さっきの2回目の緊急警報の時にアドミン誰も行ってないところ一人で太一さん行って、うん、そこで解除してたんで、うん、俺はめちゃくちゃ太一さん白で見てます。いや、俺も太一さんめっちゃ白で見てる、うん、ナビゲーションの時明らかにやってたもん。うん、うんうん、じゃあこれ釣らずに、これまだ多分余裕あるから、俺一応ボドカさん見とくんで、釣らずに。ああ、確かに言われてみたら、ストレージドア閉められたら確かにボドカさんワンチャン見えないかもしれない。見える位置はあったと思うけど。やられたらボドカ黒みたいな感じで、貼り付けで、じゃあお願いします。お願いします。いや、これどうしよう、マジで。あ、でも俺、いや、マジどうしよう。一体。ちょっと貼り付きが怖すぎる、マジで。どうしようこれ。いや、これ話し合いに持ってくってことよな、多分。話し合いに持ってくってことよな。ちょっと待って、でも太一さん貼り付き来てないぞ俺に。やばいって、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 もうこれは苦し紛れに食うしかねえ。これあれですね、ボロがフリーになってませんでした。いや、すいません、これ停電僕直しに行って、うん、その後にボドカさん見失って、うん、アドミンとか行ってちょっとつけようと思ったんですけど、見当たんなかったですね、最後。アドミンさ、2人いなかった？あたりじゃねえ、どっかで、ごめん、アドミンじゃなくて、どっか2人ずつだったのに、アドミン見てて、
で、アッパーエンジンに2人いた後に、リアクターに1人動いて、アッパーエンジンに行ったのね。そしたら死体があったの。だから、もう2人組っていたはずなんだよね、別の。あ、アッパーエンジン側じゃない。俺が割と中盤以降結構近かったっすね。でもそうですね。で、扉で閉められちゃって動けなくて、俺レクトレカルで、俺序盤で2人で吉生ました打足さんあたりとおったんですよ。うん。でそのまま打足さんともすれ違ってないかな俺。俺はね、すれ違ったの、ボドカさんは一回すれ違った。いや、これ絶対ボドカさんだと思う俺。いや、俺もボドカだと思う。結構確信してるこれ。え、とりあえず最初後半に2人でいた、もう直前まで2人近かった人っていうのが誰と誰？いや、僕と吉永さんがエレクトリカルで結構長い間、うん、あ、もうじゃあもう 100% ボドカさんだな。いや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 、いいんすか？ほんまに絶対芝居てるでしょこれ。いやいや、芝居てないっすよ。だってタイジ君と吉永君が2人でいたのをどっちも否定しないってことは繋がってないわけじゃん。うん、吉永さんいたよってことはこれ終わってるから。え、うん、あ、そ、俺目線と地の陣で終わっちゃうから、だからもう俺目線から見たらそのアドミンの情報で確実にもうここしかないっていう風になっちゃうんだよね。うん、今のところなんかもうボドカ行っちゃいそうだけど、これなんかないの弁明って。弁明っていうか、あの、そのタイジさんと吉生が一緒にいた時間にもよるんじゃないですか。だからモコ戦がどのタイミングで死んでんのか俺は分かんないですよ。あ、もうそれに関してもずっと見てたのね。2人エレクトリカにいます。で、アッパーエンジンに2人います。で、その状態でアッパーエンジンからリアクターに1人動きましたの状態で俺は確認しに行ったから。兄貴もう無理なのよ。いや、俺これ打足さんだったら人信用できないから。いや、もう俺兄貴信じよう、これは。いや、これ、いやでも俺も今回打足さんの肩持ちたいな。うん、なんかクソ正論な気する。いいんすね、じゃあ。それで。入れるよ。もういいです、それで。弱い気がするな。ボドカ素人が強い気がする、なんか。口調が。くそー！危ねえ！くそー！危ねえ！マジでうまいんだけど、これ。俺マジで騙されそうになってんじゃん。くそー！あまりにも一人でいたもん、ボドカ。いや、もう。あー、危ねえ。高いなぁ、いやぁ、もう。マジでうまかったね。うまかったね。めっちゃ頑張ってくれてたなぁ。もうでも、お前だったんか。鬼ヌーブすぎた。めっちゃ良かったのにな、ボドカーさん。ごめんなさい。いやぁ、僕が、もうちょっと鬼が極まってれば。あれ、なんか違う人たち入ってきてるから。あ、ほんとだ。虚構的。虚構的なんだ、高田健士だ。高田健士もいる。パスワード漏洩してるこれ。キックしてキックして。トイレ行ってきます。はい。誰か映してんじゃないのこれ。俺見えないはずなんだけどね。俺も消してるけど。名前がおもろすぎて。一回なんか鬼ってでも偏ってないよね。偏ってる。いや。いや別に意外とばらけてるような気がしますけど。吉生がちょっと。とやってるぐらいじゃないですか。これ2回やったら、ちなみに2回だったらまあ、うん、同じ部屋にしてたらなんか前すごい何回もインポスター引くみたいなやつってあったよね、昔ね。そう、偏りがね、同じ部屋だとありました、ね、今大丈夫なんですかね。なんかばらけてんだったらまあいいかなっていう感じですね。俺一応1回やったな。ちなみに、はい、マップって変えます？このまま行く？新マップやる？初心者いるからなんかこのままプロがいいのかなって思ったけど、全然俺はここでもこの前大丈夫です。僕こちらでも、はい、はい、オッケーです。これ新マップだからみんなわかんなすぎてめちゃくちゃ嫌そう。確かに。ああ、なるほど。いや、新マップね、見たこともないわ俺。なんかやっても全くわかんない。全くわかんない。結構広いからちょっと初心者厳しそう。あれすごい広かったから。どんぐらい違うんすか？なんかマジでめちゃくちゃ2倍ぐらいあるよね、多分本当に。たれま。あ、うございます。はい。はい。はい。あ、これ今チャットでやりました。はいはい。あれ？モコタン？これ。いないの？はい。俺か。あ、もうちょっと買ってくれた？いや、まだ空いてるっすよ。空いてないか。あ、空いてた。帰ったと思った。あ、ちょ。あれ？帰るからね。さっきの部屋、帰った？さっきの部屋。部屋です、部屋です。共同ってる。帰った。これチャットありますか？チャットの方大丈夫なんですかね、みんなね、これ。チャットであれですけど。はい。ああ、その、
もう次ぐらいでラストがいいっていう人が。そうね、お時間。全然、ね、どっちもいいかもしれないですね、じゃあ。OK です。確かに確かに。はい。これラストですか？ラストですかね。はい。あ、これラスト、はい、OK です。OK でーす。ありがとうございました。お願いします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 。はい。ほんまに、もうインポスターはいいや、俺も。よし。ちょっとさすがにね。インポスターちょっとしんどいわ。もうインポスターいいかな。あ、こっちでちょっとやるか。ちょっと待てよ。よしよしよし。タイジさんがやってる。生おたちここにいる。で、俺ナビゲーション行って、ナビゲーションで。よし、オッケー。やった、誰や、ちょっと誰や、誰や、マジで緑誰。あー、やったわ、この人。あ、やってるわ。え、やったわ。あ、もう完全にやりやがった、完全にやりやがった、この人。最悪や、最後の最後で一瞬で削られたって。今の一人行動はしたらあかんか。生尾も死んで、多分一人行動して生尾も死んだな。いや、みんなで固まっとくべきやったな。ミスったな、完全に。俺のミスやわ。マイバットすぎる。タスクこなすか。青、赤。あ、間違えた。これで。OK。こっちも、こう。なんか全然通報されないな。え、全然通報されなくない？死体。えぐない？これめちゃくちゃ鬼うまいぞ。もう誰もナビゲーションなんか言ってないもん。え？ちょっとこれめっちゃ苦手。ああ、いけた。やばいって、俺の死体。なあ、ここにあるって、見つけてくれ！誰か！え、誰もこっち来てない話する？え、マジ？マジっすか？ちょっと皆さん。お願いします。あ、よかった。誰見つけてくれたん？や、え、ダソクさんも死んでるって。え、これ押しました。3、右。やばいよ。やばいよ。え、これだいぶ絞れる。赤い下やった。僕、はい、なんでですか、うん、アドミン、はいはいはい、で、今いる人が見えるじゃないですか。アドミン、はい、カフェテリアウェポンナビゲーションでずっと一人ずつの人たちがいて、あ、うん、それだと、そこで2人死んでたってことだ。あ、そうか、はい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 、あ、じゃあそれでやった、はいはい、3人死んでるからな、これ。キルムーブしてきてんね、これやばいね。最後だからってちょっとやりすぎじゃないですか。到着してんな、すげえ。これはこれね、今の座ってるやつ、ダソクさんめっちゃ結構最後の方まで見とけたね。確かに、なんか太一さんとか繁盛さんとソラルさん俺みたいな結構いましたね。結構そう、目の前にいて、寿司も結構近くいたよね。いたいたいた、うん、いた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 、うん、関さんだな、これ。関さんだよ、ね、だな。関さんは確かにずっと見てない。関さんね、絶対殺して回ってたし。あのね、木工先生もね、確か近くで見てた俺。で、関さんだけ見てない。ったこれ、キリポ上限ないんですよね、やっぱ。ないから。ここ稼ぎきた。関さん、そろそろうまいな。逆に今、ロアーエンジンにいたんだけど、マジ誰とも合わないから、時計回りに動いてたんだけど。それまあ結構みんなでウェポンナビゲーションシールドって回ってって、ロアエンジン、リアクターアッパーエンジンで、メトベイぐらいまでみんなで結構動いてた、うん、俺結構タスクやってるぜ、先に言っとくけど。あとやってないのがアッパーエンジンの方にあって、リアクターもやってなくて、カフェテリアも1個あるから、カフェテリア行ってないから。俺でも
右は最初にやった、うん、でそこから左下まで時計回りで回ってた。結構最初の頃から3人上今いた、だいぶ死んでんの気づかれてないと思う。でも打足さんって結構直近までいたから、そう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 、2人は直近の犯行の可能性はあるですね。てか最後なんだけど、アドミンって俺とタイジいたじゃん。あ、いたね。でなんか俺最後下手で直そうとしたら、そこで通報なりそうに、あの押せそうだったんだけど、うん、多分俺とタイジの前に2人行ったじゃん。そのどっちかだと思うんだよね。え、誰だっけそれ。ね、でもこれ結構ね、気をつけないとやばいよ、そろそろ。まあ、確かに2人いますからね。2人来てるから。かれてるっていうの、ね、まあ、なるべく勝手に。じゃあ、俺、サミュさん見ますわ、じゃあ。監視してくれ。怖え、これ。リモーネ先生、じゃあ、ビタ好きでお願いします。ビタ好きも、ちょっと絶対もう見逃さない。さっきは頑張るって言ってたからな。確かに。うわ、マジ悲しいわ、この会議の中に参加できないの。めちゃめちゃ悲しいな、これな。タスクしなあかんのは分かってるけど。これさ、タスクせずにさ、みんなを追うことはできないん？みんな追ってもいいとかない？やってんな。いや、モコ戦は絶対やねん。モコ戦は絶対やねん。モコ戦何すんねやろ、マジで。何起こすんやろ、こっから。これ何？ああ、簡単。うわ、やってるふりしてるわ、この人。やってるふりしてるわ。待てよ、これ。いかんよな。見てるだけよな。タスク、墓場チャットはないんよ。墓場チャットやりたいけどな。あ！死んでるわ、これ分かったわ、犯人。これね、これさ、一個まず言いますわ。俺、エレクトリカルで手で直して行ったんですよ。多分みんないたんですけど。はいはい。先に、関さんとリモーネ先生が出てったんですよ。いや、だってもうビタ好きだったもん、マジで。マジで。これ、殺しちゃっていいんすか、逆に。なんでこんな分かりやすいキルしたんすか。いや、それはなぜかというと、俺が白だから。ん？いや、なぜかというと、俺が白だから。患者さん、はい、やってるっしょ。いや、なわけないでしょ。やってないでしょ。苦し紛れすぎる。アクセル踏むタイミングおかしいでしょ。関さん、質問していいですか、じゃあ。リモーネ先生ずっとくっついてたと思うんですけど、はい、なんでやられた後通報しなかったんですか。見てないですか、シーンのところ。扉カフェテリア、俺タスクやりに行って扉閉まったんですよ、うん、そのタスクやってカフェテリアってとこ、あ、出てったタイミングで俺左に行って、でマジで監視してもらわなきゃやばいと思って、はい、今カフェテリア戻ったんですよ、扉閉まってて、はい、はいはいですね。で中行ったら、うん、ちょうど繁盛さんがいて、じゃあ一旦一個言わせてください。僕アドミン見てたんですよ。で、はい、左側に4人いたんで、はい、はい、まあでも左側に繁盛さんそれで俺1人です。でカフェテリアに2人映ってたんで、でカフェテリア扉閉まって、でそれ俺まず4人いるっていうのを当ててるんで今。なるほど、はい、設楽さんと知らないじゃないですか。いや、扉理論使ってないこれ。でもここで関さんつって、もし関さんじゃなかったらこれリモーネ先生悪いから、俺はリモーネ先生のこと信じて、関さんに投票する。まあそうね、そう、これで本当に関さんじゃなかったらこれはリモーネ先生の回やる。リモーネ先生に誓って、リモーネ先生の言葉に誓って俺つってください。でもそれ繁盛さんやってこないと絶対許可しますよ。いや俺じゃないから、だって強いよ。嘘が下手すぎるやろ。ここでつんないとダブルキルされて終わりだから。確かに、つらなきゃいけない。ここつんないといけない。モコ戦めちゃめちゃ静かやな。うん、まあそうだね。いや申し訳ないけどこれはさすがにダメだ。モコ戦めちゃめちゃ静かじゃない。なんしてん、めちゃめちゃ静かやぞ。
ちょっと動向探るわ、モコ先生の。何どうすんねやろ、一人取り残されたモコ先生は果たして何をするのか。バカ挙動不審やって、さっきの俺こんな感じやって。絶対鬼の時俺も静かやった。もうだってからもっと喋らなあかんねやろな、鬼の時に。これさ、SE 音とかもうちょっと上げた方がいいんか。音楽とかは、あ、すげえ、音楽ってこっちになるんや。なるほどね。音楽なかったわ、俺。お、やってんねえ。ちょ、どこで食うんやろ。めっちゃ気になる。みんなついてきてる。やりました！今！やりましたね、今！うわ！うわ、解除してるよ！うわ！上行ったあかんて！寿司さん！見つからないよ、それやったら！あ、緊急鍵。はい。え、あの、はい。なんで今、サンサの前に、モコ先生ずっといたのに解除しなかったんですか？え、俺しました。え？俺、あ、ごめん。いいっすか。それ、俺がね、俺がしてなかった。ああ、そういうこと？俺、どこだか分かんなくて、しかも、タイさんが死んでんの、タイさんが死んでんの。これ、ワンチャンあるぞ。え、嘘？なんか嘘くさ。繁盛さんのこと見てない。ちょっと待って。俺は、あの、なんだ、下の O2 直したの俺ですね。アドミンの方の。O2 の上直したん俺です。で、天月さんが板かぶってたけど、はい、天月やるかなと思ったけど、最終的に俺最後まで数字押しちゃったんで、チェックって押して。あ、僕もやりました。じゃあかぶってたんですか、ね、じゃあ同時だったタイミングが。あ、なるほど。多分それ同時だと思います、じゃあ。なるほど。で、多分これってさ、待って、酸素ってさ、2箇所やんなきゃいけないんだっけ。上と下ですね。うん。アドミン側と O2 側。そう。はい、はい。あ、そっか。いや、ごめん、俺そこちょっとアドミン側にいたんだけどさ、うん、直し方わかんなくて。いや、もうできてたから。レポートしたらさ、死体はさ、なくなる。あ、じゃあ、繁盛がやってくれたのか。あ、そうですね。あのね、繁盛はね、白で見ていいよ。だってさ、さっき関さんにさ、うん、ちゃんと釣ろうとしてくれてたじゃん、繁盛。まあ、そうだね、俺はなんか。だから、隠しろなの繁盛だけだと思う、現状。しかも今、1枚釣れてるってことでいいんですよね、なくなるんや、これは。そう、絶対釣れてる。確実に、あの、関さんだったってことです。はい。だから、繁盛白なの。ってことか、うん、そっか、終わってないもん。これでも、もうね、はぐれたら結構やばい。その、1人噛まれて、時間経たれてもう1人噛まれるっていうのが、多分酸素とか使われて分断されて殺されるっていうのが、うん。負けだから、もう釣れるんなら本当はもうここで釣っちゃいたいぐらいなんだよね。俺釣なんて負けそう。ちなみにあのタイジどこら辺最後に見た人います？最後ら辺。いや最後の方はね、わかんない。これしかもだって、あ、そう、あれか。はい。え、ちなみに左側にいたのどなたですか？左側の方マップの。ローアーエンジンとかアッパーとかリアクターとか。あ、僕が多分最後に走ってきたのかな。で、O2 の、いや空気が一生治んないからやべえと思って僕急いで行ったんですよ、うん、もう本当にあと 3,4 秒ぐらいしかなくて危なかった。はい。でモコ先生がいてなんか、あ、すみません、僕視点なんですけど解除しないからなんでだろうなと思って押したんですよ。で僕が殺されなかった理由は単純にタイジさんのキルしててクールタイムだったのかなって思ったんですよ、ね、あ、なるほど。じゃってことは全く俺逆目線。じゃあ俺やっぱあれだわ、天月さん怪しいってなっちゃうわ。だってあれ絶対俺解除しました。あ、その2人が対抗してんのか。まあでも俺は繁盛に隠しろ出ししてるから俺はちょっと白目で見てほしい。はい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 、はい、多分でもまあ結構でもどうなんだろう、分かんないや俺も。だからもうじゃあこれ危ない。固まってやりますか、うん、タスクみんな固まって動こう。固まろう。OK OK。これどうなんの？ミグナで固まって動いてんな今な。これ寿司さんになすりつけるしかないんよな。モコ戦がこれみんなで重なって、だから絶対そうよな。みんなで重なってモコ戦が寿司さんになすりつけば。
食え食え、モコセンモコセン、食え食え、もう食え、食っちゃえ。食え。バカウロチョロしてる、さっきの俺やん。さあ来た。こさせないようにしてる。あ！あー！え？ちょ待ってください、モコ先生、それは無理です。それは無理ですよ、モコ先生。見ちゃった。それは無理っす。いや、見ちゃった。モコ先生、とりあえず証言お願いします。いや、天月さんが、ケロさんを殺しました。え？天月さんやってんの？殺しました。僕は一生O2が治らないからやべえなと思って、繁盛さんアドミンの直しましたよね、多分。はい。え、天月さんはちなみにどこにいらっしゃいました？僕はリアクターのあやってたんですよ、最初。これワンチャンある。でもやべえと思って行ったんですよ、急いで。はい。で、下はもう治ってたから、あ、じゃあ上行かなきゃと思って、上から、カフェテリア通って上ポン通ってO2に行ったんですよね。はい。そしたら死体とソラルさん、あと、あの死体、あ、ソラルさんの死体とモコウ先生がいて、あの通報しなきゃって思ったんですけど、モコウ先生に通報されました。押そうと思ってないですよね。だって俺もう見た瞬間押しましたもん。俺もう見ちゃったもん。繁盛もうこれ勝ちだよ。勝ちですかこれ。繁盛これ勝ち、勝ってる勝ってる勝ってる。じゃあ一個言っていいですか。俺アドミンにいたんですよ。でアドミン直して、アドミン見てたんですよね。モコ戦って大津いましたよね。大津いたいたいた。で俺やったタスクやってた。で、あの天月さん多分あのカフェテリア通ってるの俺見てるんで。うん。ってなった場合多分モコ戦しか犯人いなくなっちゃうんですよね。いやだって天月さんリアクターにおったってことやろ。はい、リアクターから来たってことです。はい、来ました。で死体が大津にあるんで大津が治らなかったってことは。来た、帰れとか。うん。あのがあの殺して治してないっていう。うん、どういうこと？だって繁盛、もうほんまにもう間違えない方がいい、これ。これ繁盛の一手で終わるから、これもう天月さんに入れて終わりやから。向こう先生、これは無理っす。はい、え、何が何が、だって俺見てて、繁盛だって見てないやろ、現場を。現場見てないっす。あ、ま、で俺押してねんで、真っ先に。インターホンをこれ。もう、あ、インターホン。その場でだって、おかしいやん。確かに。俺が押してんの。もう繁盛さんわざとやってんもん。でも俺が押してんねん。ではないんですか、モコ戦が倒して押すっていうパターンもあるじゃないですか。うん、それもちろん考えら、それはでもあくまで天月さんしての話で、はいはい。そうですね、そうですね。俺全くそういう現場だから天月さんやってるのを見て、はい、ちょ、繁盛ちょっとお前もう いやもういい終わるわ、だからもうこれ。議論せんねんって。わかんない時間ねん、まだからもう。チェックのグレーで終わり終わり終わり。もう勝ったんだ、これ。お開きしましょう、じゃあ。うん、そ終わり終わり終わってるよ、勝ってるから。そうそうそう。はい、俺の勝ちや。好きだわ。はい、ナイス、ナイス。最後よ、最後よ。繁盛くん完全に泳がしただろ今。いやでもなんか結構迷ったっすけどね。結構怪しかった。嘘つけ。分かったっすね、最後の4人で、ね、ちょっと微妙でじゃなかったっすか。俺倒したのうまかったっすもん、モコ先生。いやうまかった。マジでうまかった。うまくキルできてん。ちょっとスタヌさんおかしくないですかあれ。あれおかしい、無理じゃないですか。え、何キルしたんすかあれ。4キルやりすぎじゃないですか。確かにめっちゃやってた。違うんですよ、あと5秒だったんですよ、扉閉めて時間かかるだった。あと5秒でもう完全犯罪だったんですよ、2人殺して。まああれやるだけやるだけやるムーブだったんですよ、ね、確かに確かに。繁盛さんがスーって俺の方に見つけに行ってくれたからすぐね分かったけど、確かに。うん、めちゃくちゃ助かった。いや俺がうまかった今回。いやうまかった、うまかった。結構ギリギリっすよってこれ。いや、初手3キルされてんの結構ビビった。ね、あれ、なかなか知らんから。ムーブ来たーって思った。あれ、2キルしてんの、モコさんや。あ、僕が。え、そうなの？モコさん。しかもヘイトもらってなかった。確かに確かに。あんたのキルリーダーだ、合わせたから。キルリーダー間違いね。すごいなぁ。強。
潜伏しながらモコ先生にイキルしてたんだ。イキルしました、ね、すごい。うまいわ。うま。最後面白かったしな、インターホン。最後インターホンインターホンって何？初めて聞いたもん、この人。早かったもんな、マジで。マジで早かった。なんでインターホンって言ってるのに普通に笑わないでしょ。マジ面白い。あ、嬉しいわ。いや、マジでね、みんな面白くて、すげえよかった。いやー、確かに。熱かった。なんか面白かったっす、ね。いや、よかった。楽しかった。出ての大会よりなんか。エテちょっとそれは僕なんだよ。ほらやったら緊張しましたもん。ウーム所属やろ。いや、おまんがさ、面白いよ。いや、面白いっすね。またちょっと新マップとかやりたいっすね。確かに。やりたいっすね。もっと増やせるっぽいっすからね。大人数できるっぽい。やりましょうよ、また。やりましょう、やりましょう、やりましょう。山で誘ってもらえて嬉しかったです。ありがとうございます。ありがとうございました。本当に。いや、本当にありがとうございます。あそこまで。ありがとうございます。楽しかったです。楽しかった。またじゃあ、アモンガスね。また。閉会式。閉会式お願いします。俺？いや、もう発起人なんでね。まあ確かに、人集めてくれたの関さんです。最年長じゃないですか。いや、なんでだよ。いやー、本当に本日はね、あの大会からそのまま流れでお集まりいただきありがとうございました。もう本当めちゃくちゃ面白かったです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。アイペックさんありそのまま別のゲームをやれるっていう、もう本当素晴らしいことでした。いや、本当にもうありがとうございました。本当に感謝します。どうも感謝します。感謝します。感謝します。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ぜひ、ありがとうございました。やりましょう、遊びましょう。やりましょう、やりましょう。ぜひぜひ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。よし、じゃあね、ちょっと今日、いや、楽しかったな。めちゃくちゃ、めちゃめちゃおもろかった。思ったよりめっちゃおもろかったわ。え、これ俺アマースやろうかな。ちょっと練習したいな。今日ちょっと鬼の口で喋るとこは割と繁盛さん違う太地さんになすりつけれるとこ良かったんやけどな。くそ、鬼の立ち回りミスったな。最後よく思い返してみれば吉名番二人で太地さんと一緒に噛んで太地さん釣ってその後やったな。いや、ミスったわ。ミスったな、あれは。ということで今日は二次会アモンガース、こんな感じで終わりたいと思います。またやりますわ。楽しかった。お疲れ様でした。ありがとうございました。おつでーす。